こんばんは。どうもどうも。音声聞こえておりますでしょうか？今日は大丈夫なはず。ちょっと画面が画面がいつもと全然違うので、ちょっと今日わたわたするかもしれませんが、そこら辺ご容赦ください。あ、ラルバさんもこんばんは。いらっしゃいませ。どうもどうも。ちょっと人が集まるまでどうでしょうか？音声と BGM のバランス等々いかがでしょうか？大丈夫でしょうか？大丈夫かな？ちょっと間がというかだいぶ溜まっちゃったけど、ファンタジーライフ通信と玉ゲモのカタログについていろいろ話そうよの回やろうと思っております。つくよみさんもぬこさんもこんばんは。今日はつくよみさんがこんばんはだこんばんはだと思ってこんばんばと打っていたあれなんだよ。おみさんもコン888一番気になるのは4月に本当に発売されるのかってところですね。なるほどふって笑われてしまった今日ねちょっと待った、キーボードこっちじゃない。今日すごい超特感で配信画面を作ったので、すごいもたつくかもしれないし、なんか不具合が出るかもしれない。ちょっとその時は許してね今日ね、ほら今ラルバさんがね、一番気になるのは4月に本当に発売されるのかってところですねということを言っている。そういう時はここに4月に本当に発売されるのかとかいろいろ打っていけるのだそう、ホワイトボードにしました。塾の授業を思い出す。すや寝ちゃいかん寝ないでちょっとね、素材とか画像とかまといきれなかった。ごめん。文字見づらいとかあるかな？一応ね iPad で見てる感じだと、でもうちょっと大きい方がいいかな。もうちょっと大きい方がいいね、きっと。おいしょと、ちょっと拡大された。こんなくらいだったら携帯とかでも見やすいかなね、大丈夫かな。でこれが増えすぎたらまた消したりとか、なんかどっかにペーンってやって、そうちょっとね増やしていこうと思いますので、どうでしょう。人集まりましたかね。いい感じ。よかったです。もうちょっと大きくてもよかった。でもこんなもんでいいかな。皆さんでちょっともたつく。じゃじゃーん。今日はこんな感じで画像もパッパカ切り替えられるようになんとかしてきたので、そう大丈夫かな。配信画面にちゃんと映ってるかな。映ってるね。大丈夫そう。こういう感じでやっていこうと思いますので、よろしくお願いします。レムコさんお晩です。どうだよ。ちょっと動かしテストしてて、もうちょっと人が来るまでみんな来たらちょっと挨拶してくれるととても嬉しい。じゃーん。ちゃんとあれ、ここの LINE がないぞ。どこ行った？ちょっと不安。どこ行った？でも存在してる？ちょっといる。お前は一体どこに？ちょっと変なものがいろいろたまに映ったりするかもしれないけれども、ここのあれ？せっかく中央にラインを引いたのにどこに行こうというのだね。ちょっと君どこ？こんなところにいる。ちょっと待ってね。すごい変な中のオッケー。はい、こんな感じ。中央にちゃんと線も引いたし、でもこれ
こに入ってんだろう、キビが。あ、なるほどね。ちょっと動かしていいかな。たまげもの、ちょっと待ってね。ちょっとこんな感じでね、画面をちゃんと組んだから、これからはこれをいじればなんとかなるでしょうみたいな。ちょっと待ってね。たまげものってさ、変換できないから。たまげもの。あ、さとみさんもこんばんは。ちょっと画面、みんなが集まるまでちょっと画面の調整をさせてください。ごめんね。ちょっとね、間に合わなかった。めっちゃ頑張ったけど。これでいいんじゃないでしょうか。これでいいんじゃない？あともう動かないようにしとけば。良さそう。11人いるからもう始めてもいいかな。とはいえですね、ちょっと3番目だったかな。もうだいぶもう何個ある？ 18 回分くらいファンタジーライフ通信とたまげものカタログが4回だからさ、そんなになんかこう一個一個長めにやっていくのもあれかなと思って、もうみんな語り尽くしたかなみたいなこともあると思うので、まあゆっくりゆるゆるとやっていこうと思います。こんな感じで。はーい。12名様いらっしゃいませ。じゃあやりますか。やっていきますか。でちょっとね、みんな懐かしの、もはやもう懐かしのこれ。一番最初のやつだね。ファンタジーライフ通信一番最初のやつ。これね。あとどうだっけな。これマップも用意してある。ちゃんとマップとどこの、これは何もないページ。これはあれだ。この画像もちょっと待ってね。この画像もちょっと待って。君もちょっと別の場所に移動してもらおう。考察。ちょっと待ってね、皆様。このなんかちょっと前にまとめた画像。よし。これはこれでこうしとくか。これがここに入っている。OK。やりましょうかね。とはいえもうこれは話すことあるかな。よいしょ。OK かな。懐かしど。もう結構さ、髪型とかも話し尽くしちゃってるとこあるよね。桃太郎がさ、結構あれかな、最近のオガララヘビと戦ってるところとかで再登場してたりとかって感じかな。ちょこちょこ NPC の髪型があるのがいい。そうだよね。このさ、あれ今カーソルって見えてんのかな。カーソル見えてる？見えてる。オッケーオッケー。このさ、これがジークさんだっけと、これがちょっとさ被っててわかんないんだけど、でこれがグレンさんで、これがラウレちゃんでしょ。ユエリアの髪型あるのかな。確かにまださ見てないよね、ここら辺では。もう一個のトサカの時とかもさ出てきてなかったはず。どこだっけな。あった。ここはさ、リモネさんのこれ大臣だっけとアンディと、あとこれさ、これなんか誰かのとかだったっけ。ちょっとあんまり覚えていないんで申し訳ないんですけれども、ここね、123 はキャラクターの髪型だよね。いや、ユエリアワンチャンあるかもしれないし、なんかあれじゃない？最初のキャラクターのクリエイトの部分ではなくて、後々なんかクエストの報酬とかさ、そんな感じで髪型が増えていったりとかしても良さそう、ありえそうかなと思っているね。この髪の毛の色とかユエリアちゃんの髪の毛のカラーと近いよね、この色とかね。なんか最初の頃のファンタジーライフの PV とかだと、このさ、こ
この四角のなんか写真みたいなやつがなんかインナー、このお洋服のインナーのなんかセットを選ぶとこだったんだけど、これがねなんか新しく切り替わってて、で多分インナーのやつはねどの動画だったっけな、なんかどっかにあって、このボディかなんかのどっかをクリックするとそこに格納されてたりとか、こんな感じだった気がする。そうね。でインナーの種類も増えてて、あれかな、雑誌とかだったかな、なんかどっかで見たんだよね。これが何なのかみたいなのはちょっとまだよくわかんないまま今に至るという感じ。髪色変えて隣に並べたいね。なんかさ比較したいよね。からなんとなくそのキャラクリのセットを一旦ここに保存するみたいなボタンなのかなってちょっと思っていたりいなかったり、なんか別のゲームであれなんですけど、私が今やってる恐竜のアンバーアイルのゲームでもキャラクリの画面でなんか何個かね保存できるようになってて、でこっちにしようかな、いやこっちにしようかなみたいなのをいろいろねなんか見比べて決められるみたいな設定があるから、そういうのに近しいのかなーって個人的には思ってました。もしくはなんかプリセット最初にさ何パターンか自動で決められるような感じになってて、でそこからバーッとベースを選ぶみたいなのがここどっちかかなって感じはしている。undo とはこんな感じだね。いやでもさこのちょっと釣り目っぽい感じも可愛いよね。いや本当はね時間があったらわしゃがな TV とかの映像とかで出てた髪型とか目の見た目とかいろいろねちょっともうスクショとかそういうのはちょっと撮れないけど、なんかテキストでまとめてそれも画面に出そうかなと思ったんだけど、それはちょっと間に合いませんでした。申し訳ない申し訳ない本当にでもね手元のメモにはね残っているかな、わしゃがな TV のそう髪型とかでね。なんかこのグレンさんの髪型かな、これはねなんかそのわしゃがな TV に映ってた時は検視アンテナっていう名前だった確か。そう結構ねいろんな名前がちゃんとついてるんだよね。undo 一つ前に戻すそういうことね。一つ前に戻したいってそういうことか。プリセットにランダム機能とかあったら面白いかもね。なんかさ選ぶたびにそのプリセットがさ切り替わってて、なんかこれちょっと違うから別のパターン見たいなみたいなのがねいると見れたらいいよね。確かにキャラクリ体験版来て、本当だよこれさ本当にずっと言ってるよね。もうみんな絶対いじりたいじゃんこんなの。もうさいやどうだろうね、やってほしいな。これじゃあ気になることメモここに書いとこうか。よいしょ、ちょっと待ってね。ちょっとなんかここに行ってしまう。テキストキャラクリ体験版来てほしいと書いておこう。よしこんな感じで書いていこう。でたまげ物になっちゃった。戻ろうね。キャラクリ来てほしいな。キャラクリが来てくれればさ、キャラクリ体験版がもうそれだけでだいぶ遊べるし、ゲームのスタートがとてもスムーズになると思う。現実問題4月中に発売されるなら遅くても2月中には発売日が発表されないとまずいですよね。そうだね。なんかいつ発表するんだろうルーンハックが発表されたことによりなんかよりさ一体いつそわそわみたいな感じになるよね。うゆさんこんはちです。こんばんは。いらっしゃい。
ねえ。なんか私は何度も言うけど、1月の下旬から2月の上旬を予想してるから当たったら嬉しいな。大はしゃぎしようみんなで。これはこんな感じかな。この中だったらさ、みんなどの髪型にする？でも決めらんないよね。キャラクターっぽいさ見た目で最初作る？それとも自分の自キャラのオリジナルアバターでいきます？どうする？途中で変えられるかどうかとかもよくわかんないからね、最初ちょっと悩むよね。いやでもさ、この子さ、本当よく見たらさ、ちょっと待って、この目もうちゃんとさ二重とかになってんのめちゃめちゃ細かいよね。あ、ちょテキストボックス打っちゃった。違う、結構こうやってね、ちょっと今日はゆるっと拡大とかもやりやすい環境で配信させていただいておりますもうこの感じでこれから雑談してこう、ちゃんとセット組んだからいいぞ。右下の髪型かわいい。これラウラちゃんのさ髪型だよね。これそう拡大すると荒くなるけど許してね。これでしょ。なんか今ラウラちゃんがさ、ラウラちゃんっぽい髪型のあれでさ、ピンクとかでよく PV に出てくることが多いけどさ、青系とか黄色系とかさ、緑系とかでも見てみたい。沼あと任内で発売日発表が、そっか、任内2月にあるかもみたいな感じだもんね。そうだね、任内で新しい情報が出るといいな。短い体型版があったらいいな。操作方法とか製品版来た時の予習にもなるね。そうだね。結局さ、ゲームショーで使用した人たちしか遊べてないもんね。だからちょっと体型版あると嬉しいね。最初は NPC は模さずに行きますか？自分のオリジナルで行く？青系？青いさん、なんかこういうのをやるときは女の子にする男の子にする？自分のアバター。私結構男の子のことが多いんだけど、なんかずれてるな。ずれているね。ヘイ多いんだけど、いやでもファンタジーライフは女の子で行こうかな。大輔さんこんばんは、いらっしゃい。今日は雑談をしております。のんびりの回です。ゆるっと見ていっていただければと思います。性別は作品によりけりですね。 FLI は男の子にすると思います。いいですね文明さんこんばんは、いらっしゃい。今日はなんか今更だからちょっと一からファンタジーライフ通信を振り返る回をしております画面がちょっと設定を超お急ぎで作ったからガタガタでございますがよかったら話してってください。ぜひぜひ。本当はね、なんかいろんな人をさ VC に呼んでおしゃべりするのもいいかなと思ったんだけど、ちょっと1回目だからバタつきそうと思ってちょっと今回一人で喋ろうと思っております。性別はなさそうかな。体型はあるけど、そうだね、性別っていう感じではなんかくくりはなかったかな。でもさ、ほら見た目の話は見た目の話。そう、体型はね確かにある。見た目女の子っぽくするのか、でも中身は男の子みたいなのは全然そこはもうご自身の癖に合わせてやっていただいてそう見た目はどっちでも中身は僕っ子みたいな、いろいろね妄想しよう。みんなのキャラクターを見るの楽しみにしてる。もいらっしゃい。コン今日コン多いなプレイヤー見ればマルキリ系の装備品が可愛かったので、そんな装備が使えるような女の子にするのかな。のんびりお話もいい。よし、ついてきてください。もうちょっとね、オンラインの話とかもしたいんだけど、ちょっとね、オンラインの知識が本当になさすぎて、もう助けてほしい。知ってる人たちに。カインさんもこんばんは。
発売日が待ち遠しい。あ、そう、今来た人たちのために説明すると、ちゃんとね、今日これ、内定キャラクターのちゃんと表作ったのiPhone のさ、メモ帳で適当に作ったやつじゃなくて、ちゃんと作った、ここら辺とかちょっとオンラインのキャラのこととかね、教えてほしい。頼みました。こんな感じで、みんなが気になってることとかのメモも取れるようにしてあるから、ちょっと待ってね。これさ、ちゃんと名前変えとこう。ちょっと、メモと、ちょっと待ってね。データをいじってるからちょっと待って。メモと、ダブルクリックでいけるやん。ちょっとみんな、こんばんは。内定キャラと、ここはもう本当に間に合わなかった本当ごめんね、こんな配信中にやることじゃないんだ。通信と、ここがたまげものと、ここはプレイ画面とかにしとこう。プレイ画面。ちょっと待ってね、みんな。で、ここはマップ。今日ほら、マップもね、ちょっと待って、ちょっと。拡大。回転してる。回転しないで。違う。待って回転してしまった。ちょっと待った。戻し方。これ。なんかちょっと斜めってるみたいになっちゃいそう。どうすればいいんだ、これ。聖地に戻した。聖地に戻ってない。これ、ちょっと待って。パニック。ちょっと斜めってお送りし、いった。こうだ。地図も拡大できるから。画面で。よし。OK。で、ちょっと待ってね。マップ。OK。よし、じゃあ、ファンタジーライフ通信に戻りましょう。いや、準備ね、ちょっとでも本当に焦りました、本当に。間に合わないかもと思って。ちょっと待ってね。ごめんね、コメントも流れちゃって。大輔さんも女性キャラで来てる。なるほどね。カイさんこんばんは。ごめんなさい、ちょっとバタついていて。っていいのかな。たくみさんはじめまして、こんばんは。すいません、ちょっと今なんかパニックな画面のままお送りしておりました。ごめんなさい。はじめまして、はちこと申します。今日ファンタジーライフ通信を見ながらファンタジーライフ愛の話をいろいろしていけたらなと思っておりますので、よかったらなんか好きにコメントをいろいろしてていただければと思います。はい、教えてってことでしたらぜひぜひ。いや、本当頼みます。本当に頼みます。いや、スイッチ以外で発売するのかな。どうだろうね。それもじゃあちょっと気になることをメモに追加しておこう。またちょっと待ってね。それも全然なんか発表ないよね。あれ、綴り合ってる？スビー T がち以外で発売するのかどうかも気になる。エチの前に合ってた。よかった。ごめん。今なんかってなっちゃった。よし。じゃあ次の画像に行きましょうか。ゆるっと行こう。こんなもん？またトサカの画像の時にキャラクリの話はすると思うからね。じゃあ次に行こう。これもう懐かしの威勢のいい人物があしらわれた噴水。とりあえずすごい人だったんだろう、きっとってやつ。これね、海外版の画像を用意しとけばよかったな。これね、海外版のファンタジーライフ通信を見ると、ここら辺にね、なんか女の子がいるんだよね。多分後ろ姿でね、なんかオレンジサーモンピンクみたいな髪の毛の色の
長髪の子がここら辺に映っているんですけど、そうデグナスプラスブーメランヒゲみたいなんかそうだね、顔の輪郭とかデグナスさんっぽいけど、ヒゲの感じはマスタングさんみたいねででこの場所はあれなんだよね、持ってくればよかったな。ちょっと待ってね。こんな時のために Twitter を X を開いている。割とちゃんとバタついたとはいえ準備はしてきた。ちょっと待ってね。前にここかなみたいなのをあったちょっと待ってね。前にここら辺じゃないみたいな話を X でしてて、どこ行ったかな。あった、これだ。ここまで移したら多分、よいしょ、ほい、ポンと出てくる。これちょっとね、これちょっと拡大できなくて申し訳ないんですけど、でもこうしたら映るとなんか崩れそう。レイアウトが崩れてるこれPV に、公式の PV の中にこの場所っぽいのが映ってて、多分ね、ここら辺、こっち側にカメラを動かしたらこの噴水がねあると思うんだよね、この像が。これね、ここだと思うの。そうで、ちなみにさっき画像出てきた。でもこれも崩れちゃうかな。崩れちゃうな。海外版の画像を見つけたけど崩れちゃいそうだからやめとくねよし、もうこんな感じ。で、ちょっと待ってね。ほい。カーソル消えた？カーソルね、ごめん、2画面で今ね、2画面でうろちょろしてるからカーソルが別画面に行ってたサーモンピンク、お腹が空いてきたな。まだご飯食べてないんですか？ちゃんと食べてください今日はバッチリ食べてきたよ。さとみさん、ゲームショーでやってたミニイベントもうできたらいいな。ミニイベントどれのことだろう。2023年の方のゲームショーのあれかな。アメリカザリガニさんとかがステージでやってたやつとか、お祭りパエリアを作るやつ的なのとかかな。ね、ああいうミニイベントとかもね、でもゲーム発売したらそういうのいろいろあるんじゃないかな。ちょっとは真ん中の階段が気になる。これさ、なんかどっかしかに映ってたような気がするんだよな。さっきのX 側の画面でさ見せたPV とかになんかね映ってた気がするな。どうだったかな。そこら辺もねちょっと後で深掘りいろいろしていこう。そうこの人も結局さまだ全然何がどうなのとかも分かってないしで、この男の子はよく PV に出てきている同一人物なのかは分かんないけれどもね。そうこの人どういう人物なの。この人自体がたまげ物とかになってきたりとかすることはあるのだろうか。ダルさんこんばんは。はじめましてですかね。はじめましてじゃなかったらすみません。今日はファンタジーライフ愛のことをいろいろおしゃべりする回になっております。よかったらいろいろコメントしていってください。ありがとうね。じゃあ次サクサクいこうか。これ懐かしい。これね、なんて書いてあったかな。ファンタジーライフ通信まとめ。一緒にポストのセリフも言っていけばよかったね。魔法を使ってバトル、杖から星が出たっていう内容だったね、テキストは。これね、何攻撃だろうみたいなのが多分みんな話題に上がってたんですけれども、個人的にはこれは通常ローリング攻撃だと思っていて、私がゲームショー2024年のゲームショーで使用した時の動画がチャンネルに残ってるんですけど、そこでね
ローリングした後に通常攻撃を出した時に同じ星攻撃が出ているので、多分これはローリング通常攻撃のモーションだと思っております。こんな感じ。あ、そうそう、ミニイベント楽しそうだからやりたい。で、なんかあれ体験版だけのイベントにするにはもったいないよね。なんか製品版でも同じようなのあるといいね。そう、回避攻撃のやつだと思う。回避して普通にY かな Y 攻撃かな。なんかこれもね、私 X に載せた気がする。ちょっともう一回 X に X を出そうのかいこれね、ちょっと待ってね。ちょっとブックマークだから関係ないやつとかも出てくるけどごめんねあ、これこれね。そうローリング Y 攻撃だと思う。で、これまた崩れちゃうかな。えい、音がうるさい。こんなね、このゲームショーの2024年の私有版の時に、ちょっと全然配信画面で映ってないと思うんだけど、これを音をちっちゃくして映るかな。自分が真ん中にいるから映るかな。これのこの時出た、映った、どうかな。これこの時に出してるからちょっとギリギリ映ってたね。セーフ音でっか大陸だとごめんめっちゃ音でかかったね。ごめんね。そうこの時に出してるから多分ローリング Y 攻撃だと思っている。めっちゃごめん。これツイッターの X の方の音までちょっと調整してなかった。次は気をつける。ごめん。よしじゃあ戻ろう。んであちゃこちゃ戻るからさ、結構あれだね、申し訳ない。画面が見づらいかもしれん。ほい。弓の攻撃はどうなっている？弓攻撃さ、そういえばなんか全然まだ詳細出てきてないよね。あ、イブシロンさんこんばんは。カウンターとはまた違った感じなのかな。多分カウンターというよりかは回避攻撃っていう感じのあれが近いかな、ニュアンス的には。カウンターとはまた違いそうな雰囲気ですね。魔法使いに限ってだから、もしかしたらこう王国兵士とか盾使う系の子とかだったら、なんか盾使って回避というかさ、カウンター攻撃みたいなのとかがもしかしたらここ切り替わるかもしれないですね。この Y 攻撃のところが。魔法使いに限ってはこの星が出てくるやつって感じだったかな。ローリング攻撃、通常攻撃。デクの木にもレベルが、そうさ、最近のちょっと前後しちゃってあれなんですけど、どこだ、ハッピーニューイヤーだ、どこだっけなあ、これかな。これさ、リンゴの木にもさレベルがあるの。びっくりしたそうデクの木とかにもねレベルがあるだけではなく、リンゴの木にもあるんですよ。びっくりそうよし、戻ったな。大丈夫かな。でこれのね次がね、確か駆け上って瀕死で逃げてるやつねそうさとみさん、王国兵士だとパリみたいな感じ。そう、なんかカウンターっていうよりかジャストガード的なやつが何かあるかもしれないね。あ、コメさんはじめまして、こんばんは。今日はファンタジーライフ通信を振り返りながらファンタジーライフ愛の話をするゆるっとした雑談会になっております。よかったら楽しんでいってください。米さんとか今日初見で来てくださった方とか、ファンタジーライフのなんかプレイ歴的なのはどんな感じなんですか？私はレベル5アンバサダー、レベル 5CCC になってからファンタジーライフリンクを遊び始めた人間なので、多分歴的にはすごいちょっと短めな人間です。でファンタジーライフオンラインに関してはちょっともうサービス終了してしまっていたので遊べていない感じですね。はい。
ちょっとねオンラインの知識が乏しいので、もしよかったら今日ちょっといろいろね知ってる方でしたら教えていただければと思います。よろしくお願いします。レベル20って実は結構高いところよね。そうなんかさ、でもこれテスト用というか開発用のこのレベルなのかもしれないからさ、製品版だとどうなってるかとかちょっとわからないけれども、結構進んでる方だよね。レベル5の夏ココトカゲにさ20で挑んでたらリンクだいぶサクサクだもんね。ファンタジーライフはどのライフでも自由を歌ってるから、ストーリーはライフ自由でクリアできるようになってるそうだね。ごめんね、まだね咳がたまに出るこんな感じかな。このよじ登り特にツッコミしてないかリンクだけやってました。じゃあお仲間ですね。嬉しい。よしよし。最近はリンクやったりしてますか？もう昔やってただけかな。で、じゃあ次行こうか。これはね、なんて文章だったかな。あった。今日のデザートはドーナツにしようっていう内容だった。で、海外版のやつはGoogle 翻訳だけになっちゃうんだけど、ドーナツはあなたの一日を変える美味しいおやつの効果を過小評価していません。私が何をしたのか分かりますかっていう、なんかちょっと不思議な文章に訳されちゃってるんですよね、これそうこれもさ、この FL 通信が出た時、確かねここのハンガラムのアイコンが出たの初めてだったのかな。 FL 通信の中では初めてだったね。だからこのエリアは一応島クラフトができる環境にある感じですかね。で家具とかもいろいろレイアウトできるような場所らしい。この円形結構さ綺麗な絵になるねって思ってすごい感動していた、これ見た時は。ぜひともマップはストーリーで解放されていってほしい。そうだね、なんか徐々にストーリーが進むにつれてエリアは解放されてほしい。さっきのあれ書いとこうか。弓の詳細が知りたい。狩人さ全然出てこないよね。狩人の情報が足りない。これは書いとこう。よし。でこっちに戻ろう。驚きの情報の薄さいやもっと薄いのこれだからね。これが過去のファンタジーライフ通信の中で一番困った。個人的にどう反応していいのか分かんなかったやつ海外の FL の SNS めっちゃ洒落てる翻訳してますよね。そう普通の翻訳アプリだとちゃんと変換されないやつ。そうでこれさ、私英語も得意じゃないからなんともあれなんですけど、英語がね得意な同じレベル 5CCC の方が翻訳をね教えてくれたんですよ。なんて書いてあるんだろうこれ。私本読めないドーナツアナレストティメイトThe power of good snack to turn your day around. See what I did there って書いてあるんだけど、これなんかねそのまま直訳するとさっきのドーナツはあなたの一日を変える美味しいおやつの効果を過小評価していません。私が何をしたのか分かりますかっていう、なんかちょっとよく分かんないテキストになっちゃうんだけど、その英語が得意な CCC の方にこれなんて言ってるんですかって聞いたら、なんて言ってくれたっけな。ドーナツとドントをかけてなんか洒落た英語でなんか
洒落たニュアンスで喋ってるらしいっていうので教えてもらって、その方が訳してくれたのは、良い一日にするために素敵なお菓子の力を侮るべからずっていうことを言いたいみたいなニュアンスで喋ってるらしいっていうのは教えてくれたかな。侮るべからずドーナツべからずみたいな感じらしい実はこんな感じ。石川さんこんばんは。発売記念配信違う残念ながらまだ出てないんです。残念ながら悲しきかな。いやでもね、今週4でさ、結局週4でファンタジーライフ通信と玉ゲボのカタログの更新をしてくれてるから、いろいろねそれを振り返って見ながら喋ろうよの会をしてる感じです発売日はまだなんだ。すまんツッコミどころに困る。そうだよね。そう、週4でね投稿してくれてるからね。いや今までさ全然更新がなかったから、どうですかみんな。いきなりこんなに来てめっちゃ見るの大変じゃないですか。嬉しいけれどもでも考察とかのしがいがねいろいろあるよね。サメ帽子どうしてデザイン変わったんだろう。そうなんですよね。じゃあドーナツの話はとりあえず置いといて次行きますか。そうなんだよ、サメ帽子さん。ちゃんと画像用意しとけばよかったな。切り替わったかなごめんね、ちょっと初見さんに申し訳ないんですけど、ちょっとねまだ風邪をひいて喉をやられたままちょっと治らずで生きているので、ちょっと咳込みが多くて申し訳ないんですが画像をちょっと拡大するとこんな感じこれの時のポストの内容は、サメの帽子で浜辺を散歩、みんな怖くて逃げ出したっていうやつだね。で Google で直訳した海外版のやつは、サメの帽子をかぶってビーチを歩く、誰も見えません、あるのは私と海、そして私の疑わしい選択だけですという感じなんだよね。レインさんもこんばんは。ドーナツだけに侮るなってこと。そういうなんかちょっとシャレをかましてるらしい。だからね、海外版を全然見てない方はもしよかったら海外版のファンタジーライフの公式も見るとなんかより楽しめるかもしれない。ぜひぜひ見てほしい。嬉しすぎて仕事終わりの楽しみになっているね。生きがいになっているでさ、このサメの帽子さ全然デザイン違うんだよね。だからちゃんとこのポストの文章を見る前は新しい帽子来たぞみたいな感じですごい喜んでたのね。でもサメの帽子って書いてあって、あれリンクとかにあったなんだろう、ちょっと紺色っぽいサメのね、もっとなんか歯とかもギザギザしたもうちょっと丸みを帯びた紺色っぽい青いサメだったのにね、だいぶデザイン変わったよね。これね、なんか前のさリンクとかのオンラインにサメの帽子ってあったんですか？なかったのかな。リンクの時のやつからしたらだいぶね見た目変わってるんですよね。これなんでなんだろうね。なんか昔の帽子が恋しいなという気持ちも若干ある、正直これもね可愛いんだけどさ、発売日近くなったら GIF 通信とかになるかもしれないその GIF とは何ぞや。みんなで色違いのカラフルなサメ帽子とかしたいね。そうだね。この青もいいけどさ、その元々のねサメの帽子のちょっと濃いめの紺色っぽいやつとかさ、ピンクとかいろんなねカラーバリエーションがあったらいいよね。でさ、今回泳げるからさ、このサメ帽子かぶったままみんなでさこう列をなして泳いだりとかしたら楽しそうってちょっと思った今ね。そうだね。いいやちょっと待ってね。よし、こんな感じかな。でコメント欄はサメかシャチホコを作らなきゃ。そう、シャチホコも作りたいと思っている。
もうシャチホコ実装されてほしいな。ハコフグならぬハコザメ帽子ね。ちょっとさカクカクしてるよね、この角張った感じ。これもねでも可愛いっちゃ可愛いんだよ。サメ帽子マスター衣装でありました。あ、そうなんだ。デザインはどっちに近しい？これはもう完全に愛の新しいデザインのサメ帽子って感じかな。居眠りドラゴンの着ぐるみが待ち遠しいね。そう、ちょっと待った、画像をちょうど出てきた。遡ってちょっとあれなんだけど、これさもうちょっと後の FL 通信なんだけどさ、これデキャロッテのなりきりセットだよね。これがあるということは居眠りドラゴンもあると信じているあとアップルモンキーをね調べてた時に、どこだっけな、ちょっとね画像の保存とかはしてないんだけど、なんか自分で見つけたり保存した画像じゃないからさ、そういうのはちょっと配信に移すのやめとこうと思ってあれなんだけど、アップルモンキーのなりきりセットみたいなのもオンラインであったんですよね。なんかねそれはね検索したら出てきてめっちゃ可愛かったの。知らない人はちょっと調べてみて、可愛いから。アップルモンキーなんで調べたっけな、衣装かな、装備かな、なんかそんな感じでねやったら出てきた。だから居眠りドラゴンの着ぐるみもねリンクの通りに実装されてほしいなとは思う。あ、ジフ画像ね、なんか動くやつか。なるほどね。確かにそれはあったら嬉しいかも。上手に泳げるかな、石川さんうまいブルーベルで色替えしたパターンかな。元はもうちょっと濃いやつとかかもしれないね。なんかちょうどトリップと同じ色合わせたのかな。かわいいクジラでしたっけ。クジラじゃなくて、なんかでサメの帽子で検索するとね、ファンタジーライフリンクのサメの帽子の画像とか出てくるかな。クジラ、オンラインの方か。オンラインの話ね。クジラでしたか。マスター衣装がクジラのやつね。なるほどイプシロンさんありがとうございますシリーズごとに変わってる。なるほどね。影に重厚感のある着ぐるみ。くちゃくちゃベロンってねみんなが自由に話し出した。アップルゴリラに改名した方がいいと思う。確かに見た目はなんかお猿さんというよりかはゴリラが近しいでもわかんないよ。ゴールデンベイみたいになんかこうアップルモンキーの群れにしれっと混ざるアップルゴリラが登場するかもしれない。これなんか普通のモンスター枠だもんね。このゴールデンベイとかだとさ、なんかボス枠なんだよね。ここ配信に映ってるかな。このね、ここ多分ボスアイコンっぽい感じなんだよね。この王冠もついてるし、こんな感じでゴリラが新登場するかもしれないリンゴリラがあるかも。名前それでありそうそうだね。じゃあサメのやつはこんなもんかな。今日ねいっぱい画像があるからね、ちょっとサクサクと割とサクサクめにいこうそう、金のね王冠がついてるからね、めっちゃ強いんだと思う。で2回目のキャラクリ画面かな。これの時はねなんて書いてあったかな。ちょっと待ってね。これの時は人生はロックだぜ、なんだか今日だけそんな気分、ギターマークって感じで、海外版の方は今日の気分、人生はロックンロール、私はただ一緒にかき鳴らすためにここにいるっていう感じ。結構違うよね。でさっきもちょろっと話したけど、ここにねリモネさんと、これが大臣とアンディが髪型でいるのよね。でこれさ、これ誰かとかだったっけ。全然なんか覚えがないんだけど、他の髪型になんか見覚えある人いるかな。サメ乗り台乗れるかな。なんかラクダみたいな枠でさ、海の生き物も水中泳げたりとかするようになってたら嬉しいよね。どうなんだろう。水中用マウントみたいなのあるといいね。これでみんなも今日からシャモ
このトサカヘアで思い出したんだけど、昔日野社長がファンタジーライフを遊んでる時にトサカヘアでそうなんだそれ何で見たんですか？日野社長の X とかかな、遡ったら出てくるかな。めちゃ気になるこんななんかロックな髪型でやってたんだ日野社長これあとなんかあったかな。このインナーが最初の画像のやつと変わってたかなね。変わってるよね。でこのインナーもさ、わしゃかな TV さんが2023年の刑務所の私有でねやってた時にキャラクリの画面を結構映してくださってたんですよ。気になる人はちょっとわしゃがな TV さんのねその2023年のゲームショーの映像まだ残ってるのでそれ見てほしいんですけど、その時から比べたらインナーね多分めっちゃ増えてて、あれかな、どの雑誌だったっけな、ニンドリかな、ファンタジーライフがこの前雑誌に掲載された時にあった掲載ページのね右下の方にこのキャラクリ画面がちょろっと載ってるんだけど、そこに載ってるアバターちゃんのインナーが今まで出てきてないインナーだったの。結構ねいろんな種類が実はあるかもしれない。インナーも髪のテクスチャーめっちゃリアル。そうだよね、これさすごいよね。ちょっと拡大するとさすごいこのポーズの部分のさなんかこのゴツゴツ感、短い毛の感じとこのトサカのこのね毛のこのさラインとかがさすごい書き込みとかグラフィック細かくいくってさすごいよねこれ。結構さこの生地の感じとかもさちょっとこれだと分かりづらいけどさ、いやテクスチャー結構さ分けてんのすごいと思う。この目もねかわいい。これルーザの目かな、こんな感じだよね。こんな感じの目してるよねルーザさん。社長か FL の X アカで見た。あ、本当にちょっと遡ってみよう。ありがとう教えてくれて。なるばさん、ゲームショーなのにライブしてたブースがあったらしいんですよまあね声出し NG のまだねご時世だった中密を控えなきゃいけない中ちょっと盛り上がりすぎちゃったブースがあったらしいんですよ覚えてるよワンピースなインナーないかな。どうだろうね。今んとこさこのセパレートしてるのばっかりだもんね。こっちもどうだろう。そう雑誌のやつちょっとさ雑誌持ってきていい？ちょっと待ってね、すぐそばにあるんだけど。ただいまー。いいよちょっと待って、ファンタジーライフ何ページ目だったかな。ちょっと待ってね。ファンタ喉はおかしいよ。ファンタジーライフは何ページだったかな。どこに載ってたっけな。どんなそれかね、ニンドリを買えなかった方はファンタジーライフの公式アカウントにそのニンドリにファンタジーライフが掲載されてますみたいなお知らせのポストがあるんですけど、そこのねポストにその例のインナーの画像はモザイクがかからずに載ってたはずなので、ちょっと雑誌がね手元にないよっていう人は X 覗いてきてほしい。ルーザさんのたまげものとかはなんかモザイクがねうっすらほぼ見えるよみたいな感じのモザイクがかかってるんですけど、そのインナーの画像はねかかってなかったはず。これ全然あれこれじゃないのかな。ちょっと待って、もう一冊あるからちょっと持ってくるね。
いや違うな、出てこないな。よし、まあいいや。そうポストにねあるからぜひ見てほしい。よいしょー。コメントを読ませていただこう。キャラデザはかどりやん。あ、キングさんいらっしゃいこんばんは。いやもうさ、キャラクリ終わんないよ絶対に、こんなんもね。でもめっちゃ力が入ってるの嬉しいですよねまだまだ見えない部分とかもあるし、でね、目の色とか髪の色とかもすごい選べるんだよね。そこら辺はさっきも言ったけど、わしゃがな TV さんの残ってるアーカイブを見ていただければ、こんなにやるんやみたいなの見えるから、ぜひぜひやってほしい。もしもアバターをラウレやルーザとか仲間キャラと全く同じ見た目にしたら、何か特別な会話が追加されたりはするのかな。どうだろうね。あったらさ、全キャラ分クリエイトしたくなっちゃうよね。それも52ページありがとうそれもねちょっと試してみたいよね。そこまで用意してくれてたら嬉しいな。あったね、これだよいしょ。あったそう、これね、インナーぜひ見てほしい。ニンドリは電子版もあるので、そっちで手に取るのもありですね。そうだね。最新のニンドリはさ、稲妻11が載ってて、今日買ってきたんだけど、ちょっとまだ見てないからあれだね、後で見ようじゃあそれも書いとこうかな。ちょっと待って、イプシロンさんのこれまたちょっと待ってね、メモっとこう。みんなが気になることメモじゃんじゃん書いてこうね。なんかあったら言ってね、残しておくから。ここにキャラと同じキャラクリをしたら特別な会話があるといいな。でいいかなこんな感じでいいかな。いいね。よし戻ろう。でFLI でもキャラクリで吉田直樹氏作る人出るかななんかさ、いろんなゲームでさ、その有名人の人とかをさキャラクリする人いるよね阿部寛さんとかさ、大泉洋さんとか作ってほしい。レベル5ゲームならば難しいかな。見た目でセリフ変わるような特殊演出できるわけがでもそこは夢を見たいじゃないですか。ジャムおじさんこんばんは。キャラクリ得意じゃないな。なるほど。でも多分そういう人のためにそういう人のためにね、プリセットあると思うから大丈夫だよ。そこら辺は優しい世界がちゃんと用意されてると思う。モンハンでは阿部寛、大泉洋はいました。大泉洋さんいました。そうなんだ。阿部さんは見たけどな。でもそういう人がねいると思う。日野社長っぽいの作る人とかもいそうだよね。いや楽しみですね。別会社がやってたからレベル5にもできるのかなと夢を見ました。いやもう夢は見てていいと思う。発売前は妄想ねするべきね、口に出してれば叶うかもしれないから。じゃあ次行こうか。これの時はね、なんて書いてあったかな。これクリスマスの時期の更新だったんだよね確か。メリークリスマス、ツリーの前でサンタコスって書いてある。海外版は大きな木の前に赤い服を着た老人、かなり近いサンタさん絵文字皆様楽しい休日をお過ごしくださいっていう感じだね。これもまた結構全然ニュアンスが違うこと書いてあるね。シャレとるわ。でこの装備は昔からあるやつかなと。ちょっと格外しすぎあるやつかな多分。でこれはね、なんか別の方がおっしゃってたのを見たので、ちょっとそのまま言わせてもらうんですけど、さっきのデケロッテのなりきりセットの靴じゃないみたいなことをね言ってる方がいて、どこ行ったあれ通り過ぎちゃったかな。
どこだ、あったこの靴じゃないかなって言ってる人がいたね。ちょっと見づらいし後ろ向きだから分かんないかもしれないけど、サンタっていうかキャンドルそうだね、頭の形的にはキャンドルだなね、確かに炎みたい。これが青かったらピチョンくんみたいな感じかもしれないね。あ、ルーミンさんもこんばんは。風と炎の天使ツリーが鳴いて、そう、風のツリーはさ、どっかの PV のどっかに残ってたよね。映ってた気がする。これも一応金王冠のボス最終的なやつだから、さっきのゴールデンベイと同じ扱いかな。夏ココトカゲがレベル5とかだったからさ、これは結構強めだよねで、ほらグラフィックのところで言ったらさ、これもさすごいよね。このさ木の、ちょっとこれ拡大しすぎかな、ちょっと待ってね。木のこの幹のこの縦のテクスチャーとかさ、すごいなと思った。草の感じとかもね、全然ちょっと違うしね、こっちのモコモコした木とかとも。これもよく見ると金管ずれてる。あ、本当に？あ、確かに中央に揃ってない。ちょっと気になる。もうちょっとってしたい確かにちょっとずれてる。ピチョンくん夏いでしょでもこれなんかそんな雰囲気しない？配信のお知り合いにね、なんかピチョンくんみたいな見た目のイラストをね描いてる方がいるから割となんか親近感湧いてて他のレベル5ゲームの隠し要素的なのがあったらいいですね。遺跡に武蔵の腕が出てくるとかそんないきなり腕パーツだけ出てる、右腕パーツとかあとなんか読み解けるところあるかな。マップのね、どこにあるかとかそういう考察とかね、やり始めると本当にキリがないから、また別の機会にやろうかなと思うんだけど、まあ、こんなくらいかな、このイラストに SS に関してはね。ピチョンくんはてなじゃないよ。石川さんは知ってるでしょはい、じゃあ次はね、オンラインの女の子のスノーちゃんが出てきたやつだね。これはね、なんて書いてあったかな。年の瀬ファンタジールにも雪が舞い降りましたって書いてあるスノーちゃんはたまげものあれだったよね。アイドル雪だるまって名前だったっけね。で出るよね。氷的な属性の子なのかな、多分だよね、多分ね。もう皆さんぬぬ刺さりましたか。お、いいですね。伐採の音期待してるね。あ、でも私有映像とかにもしかしたらあるかもよ、伐採してる音。ちょっと BGM に書き消されてるかもしれないけれども、ぬぬ刺さりましたか。スノーちゃんをぜひ調べてください。このね、この画像だとちょっと画素数が足りないというか、ちょっと荒くてね、ぜひファンタジーライフオンラインのホームページとかでスノーちゃんを検索すると、もっと綺麗な可愛い画像が見れますので、ちょっと青みさん調べてください。サッカーボールとかうどんとか出てこないかな。出てきそう稲妻イレブン側の話になっちゃうんだけどさ、アイテムでなんだろう、キーホルダーとかさ、そういうなんかまあエンドお守りみたいなのとかがねあるんだけど、あそこにファンタジーライフとかさ、武蔵とかのなんか別の作品のさアイテムあったら嬉しいなって個人的には思ってるんだけど、それの逆バージョンでさ、ファンタジーライフの世界にもレベル5のゲームのいろんなのがね、ちょっと小ネタで入ってきてくれたら私は嬉しいなと思う長いよね。あと残り3ヶ月。そうだね、そっか、もう1月も今日何日？ 25 でしょ。もう1月もほぼ終わりだし、2月3月、まあ4月の後半に発売って考えても3ヶ月か。4月の頭だったらまあ2ヶ月くらいと思ってもいいかもね。早いね、あっという間だよ。
ピジョンくんは加湿器が流行った頃に出てきたキャラだっけなんか何キャラなのか、エアコンなのか加湿器なのか全くよく分かってないけれどもそう多分その頃だと思う。あ、水属性なんだ。そっか氷かなと思ってた。氷みたいなのがオンラインに追加で属性があってとか。Google で検索したら危険でした。刺さりすぎて貫通しました。あほみさんよくさ貫通するよねスノーちゃんチャソになでなでよしよしされるモーションないんですか？どうなんだろうね。なんかさエモートが実装されるのは分かったけど、のエモートをしたことによって一緒に連れて行ってるキャラクターがなんか反応を見せてくれるのかとかもちょっと気になりますよね。これさでもこの画像を見て思ったのが、多分これさ一応メンバー旅のメンバーにパーティーに加わってる状態だと思うんだよね。右下にこのスノーちゃんのアイコンが出てるってことは。でさ多分だけどスノーちゃんだけをこの上に置いた状態で下に降りれるのかなって思って、このさ高低差があってもキャラに話しかけられるんだへえみたいなのは思ったかな。だからなんかここの近くに行ったらスノーちゃんが勝手に登ってってなんかするとかそういうのがあるのかもしれないけれども、この距離でも喋れるんだへえとはちょっと思ったかな。だからさそういうことができるのであればそれでスクショがはかどる。そしてちらっとこの後ろにリーフなっちゃいるんだよね実は。ポーチボイスかなって思ってました。それもあるかも。だからさなんか大体基本的にはさ自キャラの後ろをついてきてくれるじゃないですか NPC ちゃん。もうここに置き去りにできるのだろうかみたいなのちょっと気になった。置き去りという言い方がちょっと悲しいけれども、ここで待っててねみたいなことできるのかなってこれを見た時は思ったかな。どうなんだろうね。ウルルとサララ、そうウルルとサララいるんだよ。FLI にレベル5本社とか出てこないどういう状態で出てくるのでもなんか見た目は普通のビルンなんでしょ確かレベル5さんって。ほんなんか異質だよ。ちょっと不思議な雰囲気になっちゃうマイクとかミニステージ的な設置物があったらいい。そうだね。一応アイドルのキャラクターなんだよね確かね。スノーが踊ってくれたら嬉しいね。そうだからさそこで待っててねみたいな感じにした時に近くにマイクとかがあったらそこに行ってさちょっとなんか自由に動いてくれたりとかしたら嬉しいな。それかまあパーティーに入れてない状態で街自分でクリエイトした街とかを歩いてくれてる NPC が自分が設置したマイクとか、ステージとかに、自分の意思でこう自動でね行ってもらって好き勝手にいろいろしてくれるみたいな感じがあるとすごいなんかキャラクターが生きてるねみたいなのを見れて嬉しいよね。うまく位置調整をしたのかどうなんだろうね。ちょっとこの画像からだとちょっとどうなんだろう読み解けないけれどもそういう夢が膨らむなとはちょっと思ったあとここなんか木漏れ日の森っぽい雰囲気があるねみたいな話をしてるのはなんかいろんな方のポストとか配信とかを見ていて思った。確かになと思って、この深緑っぽい感じと苔とキノコがいっぱい生えてる感じが確かにちょっと木漏れ日を思い出すよね。青っ白い色が好き青みさんの好みがだんだん分かってきたぞ仲間キャラ操作する特別団長ないかな。そういうのオンラインの時代ってどうなんでもオンラインってキャラクター自分で動かすもんね。そうだよね。自分だけじゃなくて仲間キャラを移動させたり操作したりとかしてみたいよねちょっと。装備もレベル上げもあるなら仲間もしっかり強化して。そうだね。島に置いてある家具とかそれぞれの反応ねあるのか気になるよね。PV だからさなんかそれを製品版に求めるのはちょっとあれかもしれないけどさ、なんかブランコに乗ってたりとかさ、そういう動きがさあると嬉しいよね。
あ、明治さんこんばんは。どうもどうも。もう今日はもうゆるい回でございますよ。今更ファンタジーライフ通信を振り返る回です。よかったら楽しんでいってください。今日配信お休みですかね。木漏れ日っぽいの思った。あ、ね、ですよねですよね。なんかさ、ここら辺とかはさ、ちょっとどっちかっていうとパーテル平原とかの色合い、なんか植物の雰囲気とか光の加減とかなんだけど、ここはね全然雰囲気が変わってね、ちょっと苔むした森っぽい雰囲気だったりとかね。でこっちのちょっと待ってね、これとか、これはさちょっとまあ私有で遊んだ砂地みたいなエリアだと思うんだけどね、ここら辺はちょっとダルスモルス風な感じを印象を受けるよね。とかさ、結構グラフィックの力の入れ方がすごいと思っている。色素薄め系の女性キャラがお好きですか、あもみさん。ね。いや今日さ、もうなんやかんやでファンタジーライフ通信18回くらいと玉毛物語がもう4回更新されてるから、ちょっとね一個一個の深掘りは全然できないんですけど、なんかこの画像を見て当時自分はこう思ったよとか、なんかそういうのがあったらじゃんじゃんコメントで言ってってください。ちゃんとねメモ画面も残してやるので、ちゃんとあるので、ここにバンバン書いていきますので、ちょっとよかったら好き勝手にこうだああだ言ってってください。でこれじゃあ次行こうか。スノーちゃんに思い残すことはありませんか？大丈夫ですか？次行こうかな。じゃあこれの時はね、これ新年だね。これファンタジーライフ通信というか新年のお祝いコメントポストだったんだけど、これは明けましておめでとう、新年を花火でお祝い、今年もよろしくお願いしますというのと、海外版は皆様にとって明るい新年になりますようお祈り申し上げます。花火新年を派手にスタートしてみませんかっていう突然改まった感じ、お祈り申し上げますってっていう感じのポストでした。はーい。ライブの歌とか歌ってくれてもいい。あ、何オンラインの時ってなんかライブで本当に歌ってくれてたんですか？ちょっと気になる。教えてほしい。議事録に残っちゃう。そう議事録に残っちゃう。だし、みんなのコメントは配信画面に残してあるから、もうここにも残ってるから。なんかマジで歌ってくれてたんですか、スノーちゃん。俺はちょっと気になる。いやマジで食べ物机に載ってるのを情報としてどでかすぎる。本当にそう。もうね、この2025とか2024とかもう地面なんかね、一瞬目に入んなかったもん。これ料理載ってるよってなって、めっちゃバカテンション上がってた。もう新年、本当にこれさ、新年早々のもう何時に更新してたんかな。本当に0時ぴったりに更新してて、なんかブブってさ携帯が鳴って、何と思ったらファンタジーライフから通知が来てて、何って思ったらこれ見てでこの料理乗ってるじゃんみたいになって、ほんと 3段だよね。ちょっと花火で見づらいけど3段ケーキとさ、このなんか七面鳥みたいなとなんか謎の大鍋の何なんだろうこれ、カレーシチューではないか、色的にね。今まではね乗らなかったっていうか、もともと何かが乗ってて固定だったんですよ。動かせない感じだったの。これがもう自由に乗せられるっていうね、これはもうバカテンション上がるよね。多分ご飯に限らずなんかいろいろ乗せられるんじゃないかな。花瓶とかさね、いろいろ。これはもうお家のねレイアウトはかどっちゃうよね。ボイスはついていなかった記憶がある。あ、そうなんだ。歌ってはないんだね。そっか。ギク、綾波レイボソ。バレてる。色素濃いキャラも好き？もうみんな好きじゃん。ボイスはついてなかったけど、そのライブをしてるよみたいなシーンはあったんだね。じゃあそういうのがあったらオンラインのねファンの人たちは嬉しいよね。料理通常クオリティと濃クオリティだと見た目に差分はあるのか。どうだろうね。どう
ういう差分だったら嬉しいかな。それもメモっとこう。じゃあ気になるよね。そうだね。料理クオリティの違いで見た目に変化はあるのか。ちょっと気になるよね。どうだろう。どう変化してたら嬉しいかな。おってなるかな。なんかキラキラエフェクトがあるだけだとちょっと物足りない。そういう雰囲気。どうだろう。なんかより生クリームがツヤツヤして見えるとか、そんな細かいのちょっとあれかな。どうだろうね。あやさんこんばんは。いやーはかどるよこんな。バカテンション上がったあなた大陸じゃなかった。超クオリティのもの、シンプルにキラキラついててもいい。じゃあやっぱキラキラがあると嬉しいか。確かにね。やっぱイプシロンさんもキラキラしてたら嬉しい。そのくらいのね違いがあるといいかもね。なんかさ、こういうケーキとかだとさ、例えば一緒に遊んでるフレンドさんの誕生日だから、そのパーティーっぽいお部屋を作ってみんなでワイワイ遊ぼうぜみたいなことやった時にさ、そこにキラキラした超クオリティのさケーキが飾ってあったらさね、なんかスクショ撮る時とかもなんかより派手で可愛いかもね。そういう違いはあっても嬉しいかも。普通のケーキ置くよりもね。キラキラいいな。キラキラ実装してほしいな。レベル5さんよろしくお願いします。七色に光るとかレインボーか。ちょっとギラギラしいかな。もうでもそれもいいね。一定回数作ったらクラフトの自動化とかがあるといいですね。そうだね。リンクの時とかみたいに自動化あるといいよね。オンラインの時もなんかオートありました？オートプラスとか。その辺どうなんですか？やっぱソシャゲだからちょっとそこら辺の仕組みはリンクの時と結構違うのかな。どうなんだろう。これさ、ちょっと待ってこのさ、このハクラムのアイコンってさ、このなんか色がついてない時はクラフトできませんよって、島クリできませんよって感じなのかな。島クラフト。さっきのドーナツの時どうだったっけな。これできない。ちょっと土地がなさすぎてできない的なあれかな。ここはクリエイトした池だよね多分。そういう感じかな。ここはねクリエイトできるっぽいからカラフルになってるけれども、オートありました。なるほどね。リンクとはまたちょっと違うのかもしれないけれども、画面に黒いのが出て動いて虫も出てきたのかと思ったらハチコさんのマウスカーソルごめん、ちょっと非文章かなんか虫かなみたいな感じにさせてごめん。マウス激しく動かしすぎないでごめんね。でこれさ、もう花火の実装はゲームショーの私有の時に宝箱から拾えるアイテムの中に花火があったからもう確定なんだけどさ、こんなね上からの視点とかでも見れるのはいいよね。あと個人的に思ったのはなんかすごいさ、この島クラフトのなんだろう、すごいなと思って。もう池設定ができて、で崖がちゃんとあって、でこのね道もちゃんと作れるよっていうのをちゃんとこの画像1枚でよく分かってね、いいなと思った。でもここのなんかこの道を作った時のこのランダム感はなんか結構ねパターンないのかなと思った。このここ2を見ると分かる。全く同じパターンなんだよね。これはなんかあんまり同じような道作ったりするとちょっとなんか違和感感じるかも。細かすぎでちょっと気になったかな。できるときは色があります。そうだよねそうだよね。じゃあこっからまださらにさクラフトできるってことだよね。この位置からすごいね。花火料理とかこんなもんかな。私は個人的にはこの机の
ど真ん中に置けるのもやれたら嬉しいなと思う。これ多分さ4つマックス4つ置けるんだよね。こう手前2つでしょ。でこれは手前に1個真ん中に置いてるけど、多分マックス4個まで置けると思うんだけど、真ん中にドーンって置ける感じもちょっとぜひ実装してほしいなって思ってる。島倉違う島クラフトかな。PV で港町風の島を作ってるの見るとワクワクそうだね。みんなどういう島作りたい？ちょっと妄想膨らむよね。いやーどうしようかな。やっぱちょっとポルトっぽい感じにも憧れるけど、ダルスモルスのガチャガチャした感じを作るのも楽しそうだなと思ってる。1000年前のさ島のちょっと民族っぽい雰囲気の街並みとかもねすごいやってみたいなと思う。すごい楽しそうね。いろんな角度から推しを着せ返し、いろんな角度から推しを見る。いやもうそれができるんですよ。360度回転できるからね、最高だよ。マイクラのナマコみたいに数増えたらずれる感じで基本真ん中に置いてほしい。ナマコマイクラそんな感じなんだ。自動でずれてくれるんだ。それいいね。なるほどな。いやそこら辺のなんか調整ぜひともよろしくお願いしたい。なんか真ん中にないのすごい気になっちゃうんだよね。なんか几帳面というかなんかめんどくさい性格を発生させてしまう。360度そう回転できるんです。動物の森とかみたいに一定方向からじゃなくてカメラぐるっと回せるんですよ。ねへへへ。365度どうなんだろう。でも上下どうなんだろう。あんまり見れないかもしれない。すまん言い過ぎたかも。でもね周りぐるっと回転できるから方向音痴にはやばい仕様だけどね。よしじゃあ次行こう。これはねそのさっきのハッピーニューイヤー的なやつの同じ1日の日にあったちゃんとしたファンタ失礼ファンタジーライフ通信のやつかな。ちょっと待ってお水を飲ませて。よし定期的に水分補給しないと喉が死ぬ。これはね結局元旦はお家でまったりが一番と書いてあるやつでしたね。で海外版はね元旦の計画、家にいて何もしないことの極意を極める。私は天才だと断言します。もう海外版のこのニュアンスすごい好き。天才かみたいな感じだね。これが結構和室っぽいのがクラフトできるよみたいなののなんか見せたかったんだろうなーっていうファンタジーライフ通信だね。これさ多分麦ジュースなんだよね。多分これ麦ジュース。これなんだと思う？これお魚の焼き魚かな、たい焼きなのかなって思ったんだけど、でもたい焼きにしてはちょっと妙にリアルだなと思って。どう思う？これ焼き魚かな？ちょっと気になってるんだよね。いいな、新年早々焼き魚とビールかと思って。たい焼きかな？たい焼きっぽいよね。推しの後ろ姿がオンラインでしっかり見れなかったから FLI でがっつり観察したい。そうだね。いやもうなんかさこんなに綺麗なグラフィックでもう360度65度回転できたらもうどこからでも見放題ですよ。楽しみにしよう。和風の建物建てて道の道端にキャラを並べたい。控えよ。それさマルチとかでもやったら楽しそうだね。いいな。自分たちがこう脇に寄ってたい。で街中を歩いてる NPC たちが来たぞみたいな感じでこうははーみたいなやりたいな。お湯温まった？いいね。お風呂入ってきない石川さん。早速冷めないうちに。戦闘探索メインの人でもクラフト楽しめるといいですね。なんかそこのバランスさうまくでも自分でねうまいことバランス取ればそこら辺はね十分いろいろ楽しめるからいいと思う。
右のチェストの上に置けるのか否か。あ、物がね。これ置けるのかな、どうだろうね。なんかさ、PV のどっかにさ、こう乗っけてんのなかったっけな。どうだっけな。後でちょっとあれだったら見てみよう。見よう。たい焼きっぽい。これどうだと思う？たい焼きだと思う？やっぱり出せる情報から考えて船焼きかな。なんかたい焼きだったら寂しいな。普通に塩焼きの焼き魚欲しい。冷めないうちに。そうだね。男自然焼きみたいなのありませんでした？どっかにあります？どっかに。何メイジーさん、おそらく置けます。ぬいぐるみとか置いてた気がしますよね。なんかどっかに載ってた気がするんだよな。PV ここでいきなり流すと後で見るか。後で見ようか。またなんか爆音になっちゃう気がするから、ちょっとね、そこ調整してないんだ。ちょっと後で見よう。OK、ありがとう。あるかな。もう大自然焼きみたいなの PV で出てたっけな。それもちょっと探したいね。よし。いや、このさ、掛け軸とかがさ、芸術家でなんかね、桜のやつとかさ、なんか例えば鶴とかさ、なんかそういういろいろ変えられたりするのかなとかもちょっと楽しみにはしているね。この壁紙とかもさ、なんか和っぽい感じなのかな。なんか洋風にも使えそうだしね。いろいろ部屋のアレンジレイアウト、なんか幅が広がりそう。いろんなパターン組み合わせられそうでね、めっちゃ良いって感じだね。さ、これちょっと気になってたんですけど、この椅子のマークは、家具とかを配置する時のボタンだと思うんだけど、こっちってさ、壁床専用のあれかな。床の絨毯どれにしますかと、壁紙どうしますか専用のあれかな、アイコンかな。プラス壁掛け家具的なのをやる感じかな。なんかここの分け具合よく分かってなくてそういう分け方なのかな。ちょっと気にはなっている。ペットの種類がいくつかあると思うけど、そのぬいぐるみ欲しい。いいなー、いいね。ペットのぬいぐるみ欲しいな。こういうのね、こういうチェストの上とかに置きたいね。それ楽しそう。壁床変更用かなね。そんな感じだよね。こっちに壁家具とか天井の家具とかありましたっけ。で、そういうのが含まれる感じかな。普通の家具はこっちって感じだよね、きっと。まあこれはそんなもん。あとずっと気になってるこのすっぴんの話とかさもうなんなんだろうね、すっぴんって一生謎のままで。次、これね、お野菜パーティーがちょっと気になるやつだよね。また水を飲ませていただきます。よし、喋ろう。このすっぴんが相変わらず謎で、木の枝を持ってるもうすっぴんの説明を求む。ずっとすっぴんはおしゃれ用なのかな。これ何要素なんだろうね。その縛りプレイ要素なのか、なんかすっぴん独特の何かがあるのか。私の動画のなんだっけ、ヘンテコパッド編、私有映像のやつにもなんかすっぴんポンって入ってるんだけど、なんかそこを深掘りしないで終わっちゃったから、なんか結局これが何なのか未だによく分かってないんだよね。で、これが放送された時は私はどこにいるでしょうかっていうのが日本の公式のテキストだね。海外版は3日目、彼らはまだ何も疑っていない、人参って感じだね。3日間気づかれてないらしい、多分これでデケロッテのなりきりセットが確定になって、でこのさ、びっくりマーク3つのお野菜パーティーっていうのが多分イベントのね、なんかなんだろうね。ちょっと待ってね。
でここにこのミニマップになんか多分アイコンが特別なアイコンがあると思うんだけど、これがこれを指してるのかどうかちょっとね画像が荒すぎて分かんないんだよねそうでなんかこうじゃがいもレベル5とか7とか人参67のレベルのやつがバーって並んでる中にちょっとねこのライセンスのこれがかぶっちゃってて分かりづらいけど、このびっくりマークついてるとこだけレベルが高いんだよね、人参とか。だからほんとちょっとこういうクエスト系のやつはレベル高く設定されてたりとかっていうのがあるんで、ここ多分15なんだけど、ここの畑のレベルが高いやつを収穫すればクリアみたいな感じなのかなってちょっと思っている。でここにあるアーマー玉ねぎだっけな、名前がちょっとねどっかの PV かなんかに映ってるけどちょっとミニマップでこれは見えないっていうね。そうだからこのお野菜パーティーのやつよりはちょっとレベル高めみたいな感じで置かれている。カービィとかファイファンだとすっぴんは無能力状態とかジョブなし状態だったりします。そうなんだよね。そういうイメージが強いんだけどファンタジーライフ何もわからん。でもなんか木の棒で戦わされるのかなで考えるとなんかそのカービィとかのその無能力状態みたいなのに近しい遊び方をせよ、楽しめるよみたいな感じなのかな。まだちょっと謎。あとこのさミニマップの謎の数字なんだろうね50、56なんだろうねこれこれも謎のもの。アーマードペシャンコ玉ねぎっていう名前強いけど収穫量アップ。どうなんだろうね。どうなんだろう。これを取ったら収穫量がこっちの普通のなんか5とか7のやつよりもアップしてるのかどうなのか、それか普通にクオリティ上クオリティの野菜とかなのかちょっとわかんないね。59かな。ここしか見えないからねちょっとわかんないよね。奥の方にレベル20の野菜がある。これがね多分これだね、ここのボスっぽいやつだね。PV とかに映ってたなんかパイナップルみたいなやつの別のボス級のやつだね。もうそうか3年経ったのか早いな。もうそんな経っちゃった。早いな。アーマー玉ねぎね、アーマー玉ねぎだよね多分。このままアーマー玉ねぎって多分ここに書いてあると思う。どっかで見たんだよな。じゃあ次これもねなんて書いてあったかな。新年早々モンスターに襲われてしまいました。でもなんだか縁起がいいような気がするっていう日本語版の海外版は蛇のような怪物に襲われて蛇年の幕開けとなりました。すでに幸運が忍び寄っているような気がするという感じかな。海外ってさこの干支っていう概念伝わるのかな。中国とかだとね干支あるはずだけど西洋圏にこの干支っていう概念あるのかな、それはちょっと分からず。でこれはねこれ桃太郎かな、ヘアスタイル的にこれ可愛いよねやっぱり。いいな。でこのお洋服がね真っ白なのがちょっと気になってて、真っ白とさ靴が灰色なんだよね、グレーなの。これさ染色というかなんか染色したのかな、気になる。こんな真っ白系の装備多分ないよねきっと。染色してるんだろうなって感じ。アーマードコアじゃないT ポーズでジャンプすなこれね確かにねちょっとタイミングがねでこれでオガララヘビが内定したんだったっけな、どうだったっけな。あとこのアイコンこれ気になる。これ何なんだろうね。
なんかちゃんとマップとかの映像見たら載ってるかもしれないけど、これが謎。これ何なんだろうね。これ分かる人いる？なんかこうじゃないみたいなのとかでもいいし、全然教えていただければと。芸術家と王国兵士で戦いに行ってる感じかな。いやもうヘビもうさ、かわいい。もう目がさちょこーんとしかないの、黒目がめっちゃかわいい。これすごいね。ヘビの鱗感もさすごい出てるし、ちょっと画像が荒くてあれだけど、いやすごいなと思う。もう絶対に倒そうヘビ。最初ヘビが水中にいるって見えたやつ、レイヤーが泳いでるように見えた？ヘビが水中にいる？どこのやつやろ？あ、なるほどね。ここが水っぽかったっぽく見えたってことかな。なるほどね。で泳いでる風に見えたってことかな。こんな感じ？スイッチのオンラインでつなげていけるのね。嬉しいね、嬉しいね。みんなでマルチするのマジ楽しみだからよろしくね。大柄ヘビだとずっと思ってた。私もちょっと思ってた。だいぶこの子ってさ、霧立山の上の方に上がる場所にいるんですけど、リンクとか無印だと、そうなんかね、だいぶ久しぶりにそこら辺探索してた時に名前見るまで私も大柄ヘビだと思ってた。大柄なヘビだよ。大柄なヘビ。ちょっと覚えて帰ってねこれさ結構攻撃範囲広くない？ちょっとさ、この尻尾からさだいぶ伸びてんだよねちょっと気をつけたいと思う。いやもうこのなんか垂れ目のさ黒目がちょぼんとしたヘビめっちゃ好き。かわいい早く倒したいな。この画像はあとなんだろうね。なんかあるかな。そんなもん。なんか25レベルになんかじわじわ上がっててちょっとずつ強くなってるかな。ここのさ、この髪型のリボンの色とかも好きに変えられるのかな。なんか髪の色に固定されてるのかなそれもちょっと気になるよね。ここなんか好きな色に変えられたらいいなとはちょっと思っている。水を飲ませてくれ。リンクだと主人公がモンスターの方を向いていないとモンスターの名前が表示されなかったと思う。あ、確かにそうだったかもしれない。なんかさ、私モンスターとかの名前を覚えるのちょっと苦手でどのゲームもなんですけど、だからさ結構近づいて君の名前はなんだっけみたいな、なんかみんなからのお願いとか、そのナイフのクエストとかで誰々を倒しなさいみたいなの出るじゃないですか。あの時にモンスターの名前と見た目が一致してなくて、こいつだっけみたいな感じで名前を確認するためにめっちゃ近づいてそっちの方向を見て名前を表示させるみたいなことしょっちゅうしてたから、確かにその仕様だったかもしれないですね。今回は多分ある程度近づいたらね、後ろ向いててもちゃんと名前が見えるようになってるから、もうこのなんか名前が覚えられないポンコツ人間の私みたいなのにはすごいありがたいすごいありがたいなと思っているこれいいよね。あ、でもさちょっと畑のこれみたいにさ出過ぎみたいなのもちょっと気になるけどねこのなんか表示さ、ある程度やり込み出したらさ、はいはいアーマー玉ねぎねみたいな、玉ねぎでしょこれみたいな分かってくると思うからさ、ある程度やり込んだ時になんか表示のオンオフができたらね嬉しいなーっていうのはちょっと思う。なんかさ多分カメラモードとかねきっとあると思うんだよね。そういう時にさカメラモードにしたらここら辺の表記は消えると思うんだよね。なんかどのさカメラモードのあるゲームでも。でもなんかパッとこの瞬間スクショ撮りたいんだみたいな感じになった時にさ、これがなんかひたすらバーって出てたらさ、なんかちょっと表記がキャラの目にかぶってしまったみたいなとかが起こりうるからさ、その辺は
オンオフできるといいよねとはちょっと思うこれ見た時に文字量おーって思ったんだよね、この情報量あ、そうだ、ここなんかあれなんだよね、なんかのっぱらにさ、なんか謎のオブジェあるんだよね。これ街中に1000年後の街中なんか廃墟みたいなとこにポンってあったやつなんだけど、これ何なんだろうね。これも気になるなというお話でした。はい、では次行きましょうか。これもね、小顔効果的なやつだったかな。はい、チーズやったね。小顔効果っていうのが日本語版で、海外版はね、チーズと言ってください。完璧です。高い頬骨を見てくださいって書いてある。これどういうニュアンスなんだろうな。これも多分なんか機械翻訳じゃうまくニュアンスが伝わらない何かなんだと思う。ちょっとこれも英語が得意な方にちょっと翻訳聞いてみたい自分ではわからないこのニュアンス、海外ジョーク的なやつ。これね、これは裁縫師ちゃんだよね。あ、そう、裁縫師ちゃんで、お洋服がさ可愛いのをちょっともうできる限り拡大する。可愛い。これ多分どうなんだろう、なんかお花柄みたいなのがあるんだよね。これめちゃめちゃ可愛いと思う。で、なんかちょっとエプロンチックなスカートと、でサンダルかな。で指がちょっとこう見えてるから多分サンダルだと思うんだけど、この洋服めっちゃ可愛いの。いや、これね着せたい。でこの待ち針とかさ、このね帽子の部分とかめちゃめちゃ可愛い。いいね。これがちょっとわかんないんだけど、ピンクッションとかなのかな。なんかちょっと画像が荒すぎてわかんないんだけど、これはね裁縫師のねお衣装だね。めっちゃ可愛いでね、いつも寝てる骨ドラゴンもうワンチャン来月くらいには、月度くらいにモンスター図鑑が出てきそう。ツイッターにたまげぼのカタログとファンタジーライフ通信の他にモンスター図鑑の更新が始まる月曜日とかに、土日はさすがにちょっとレベル5さん更新やめていいよっていう気持ちだからさ、いや月曜日にねモンスター図鑑が始まるかもしれないね。服シャドウアーマーの色違いとかに似ているなって思ってました。どれのやつだろう。これかな。これなりきりだもんね。これかな。これの話、レムコさんごめんね、読むの遅くなっちゃって。後で調べてみよう、検索で。画面とマップの情報量多い問題は製品版ではどうなるでしょうね。そうね、ミニマップとかも結構ごちゃついてるからさ、なんかある程度のこのミニマップの縮尺によっては、こう人参のマークがさもうちょっと縮小したら1個になるとかでも全然いいよね。あんまりごちゃついてるとさ見づらくてちょっと嫌だよね攻撃パターンは前作と同じなのかな。いやどうだろうね。あ、その辺のね、どうだろう。ちょっとオンラインのやつが、オンラインのプレイ具合が分かんないけど、これねゲームショーの時の操作方法の画像なんだけど、ちょっと反射してて見づらくて申し訳ないんだけど、まあねざっくりこんな感じ。あ、また回転させてて、やばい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 、回転しないで。どっちだ、やめて。回転をどうやって一発で戻すのかわからん。やめろ。ちょっと斜めってる。やってしまった。拡大したら嫌だ。どうやったらね、ちょっと回転しちゃった、ごめん。まあいいや。どうやって戻すんだ。アートボードかな。ちょっと待ってね。押せないかも。まあいっかちょっと斜めっちゃった、ごめん。よいしょ。こんな感じでね、いろいろ書いてあるんだけど、まあさっきのお星様が出るローリング Y 攻撃仮みたいな魔法使いの
攻撃とかもあるんだけど、もしかしたら過去作とちょっと違う何かが増えているかもしれないとは思うかな。魔法使いの攻撃モーションは新規っぽい。そうだよね。さっきのちょっと待ってね、どの辺だったかな。斜めってしまった。ごめんなさい。これね、これは多分新しいモーションのはず。さっきも話したけど、回避した後に通常攻撃の Y を押した時にこれが出ていたので、これは多分新しいと思うんだよね。オンラインどうだったのかな。オンラインでもないかな、多分とは思っている。絶妙に斜めになってしまった。気持ち悪い。ごめん。どうやってどうするんだろう。ちょっとさ、直し方調べていいかな。ごめんね。気持ち悪い。直したい。どう思う？この多分ね、ちょこちょここう新規の攻撃にはあると思うんだよね。これで治る？ちょっと待ってね。治った。よし、オッケー。ありがとう。回避はオンラインでよく使っていた記憶がありまする。むしろ回避使わないと避けられなかった。さ、回避のオンラインの時、回避の後になんか通常攻撃とかするとこんな感じでなんか出たりしてた？リンクじゃないや、愛からの新規のやつなのかな。オンラインにもあったのかなとかちょっとね気になるよね。よし、この話に戻そう。これはね、あとなんだろう、なんかそれこそ明治さんまだいるかわかんないですけど、明治さんのなんか振り返り配信みたいなのでもちらっと話してた気がするんですけど、これでなんかちょっとマップの位置とさ、この画像の立ってる位置とかがさちょっと違うよねみたいな話多分してたと思うんですけど、確かになと思った。この居眠りドラゴンのアイコンは多分図の感じで言ったらこの辺にいると思うんだけど、ここかな、ここら辺にいるのが正しそうなんだけど、でも実際居眠りドラゴンここにいるもんね。ここが多分この坂上に上がっていく入り口で、この四角がこの柱だと思うんだけど、ここら辺にこの辺にいるべきなんだよね、居眠りドラゴンアイコン的に言ったらだけどここにいるから、なんか居眠りドラゴンじゃない、骨ドラゴンだ。ごめん骨ドラゴンのなんか居場所がだいたいざっくりこの辺で、ここになんかインタラクトするところがあって、それで押すとなんか居眠りドラゴンでどっかに移動するとか、そういう感じの何かなのかなとは思った、このアイコンに関してはどうなんだろうね。位置絶対位置ここだと思うんだよね、この辺ねあったんだ。そっか教えてくれてありがとう。オンラインにはカウンター攻撃があった。なるほどね。じゃあやっぱカウンター攻撃の立ち位置なのかな、ローリング Y 攻撃っぽいやつね。あとなんかあったかな。この縦ロールとかもさ、リンクあったけどちょっと形違うよねとか、これもちょっと現代風にちゃんとブラッシュアップしてくれたのかなって感じ。かわいい、このふんわりした感じの。これも人気でそう、この髪型じゃあ次行きましょうか。これどうかな。前髪が違う。そう前髪がさ、昔のと違うんだよね。それもそうだ、忘れてた。ここがね、前どんだっけな、なんかもうちょっとなんかこんなパッカリ割れのやつじゃなかった気がするんだよね。そこら辺もちょっと現代風のアレンジなのかサメ帽子みたいにね。前のやつが好きって人もいるだろうから、ここはなんか昔のバージョンも選べたらいいんだけどね。
うんよし、じゃあ次行きましょう。これね、これラクダこれラクダめちゃくちゃ好きなの。このね、ファンタジーライフ通信の画像の中でこれ一番好きこのなんかさ、ファンタジーライフの世界の馬っぽい生き物、ほんと可愛いフォルムがこのぽちゃーっとした胴体とちょっと短めの足、たまらんこれが可愛いなと思っている。結構さ、ジャンプできてるんだよね。私私有の時はイケポチャしてすごいシューンっていなくなっちゃったんだけど、多分こっからこういけるくらいのジャンプ力はあるんだろうね。ここね。いや、いい。なんか普通にジャンプボタンを押すと確かなんかそんなに前には飛ばないんだよね。真上に飛ぶ感じで、結構助走をつけると結構な飛距離こうピョーンっていける感じだったな、その私有で馬に乗った時はだからみんなもゲーム発売して飛ぶ時は気をつけてね。ねえ、水に落ちると自動でこうマウントの動物たちは消えちゃうはず。私は消えたからこの子たちを乗った状態では泳げたりはしないかな。でもさっきサメ防止の時にも話したけど、水中用のマウントとかがさ増えるんだったら、なんかその子たちがね乗れたりとかしても良さそうだなとは思う。下のオレンジの植物気になる。これねこれなんかどっかにも映ってたような気がするんだけど、気のせいかな。これ何なんだろうね。でもさ、マップで映ってる感じ、この木のやつにかかっているのかどうか、なんか絶妙な位置だよね。ここっぽいけど、この岸辺のやつは多分これだと思う。こっちかな、こっちとこっちって感じだよね、きっと。これね、何なんだろうね。同じように木が生えてるんだとしたら、なんかもうちょっとここら辺にもって出ててもいい気がするしね。このお花も素材なのかなとかちょっと気になる。亀で泳ぎたい。いいね、亀で泳がせてほしい。そうだねありだな。アイランドシャークに乗って海を泳いだりね、したいよね。したい。今回ね、そのマップもさ結構広いし、どうなんだろうな。海の中を長距離泳いで移動するみたいなところあるのかな。そういう時がもしあるんだったらね、サメに乗って泳いだり亀に乗って泳いだりとかしたいよね。水中の移動があるからちょっと夢が膨らむよね。これなあ、あとなんかあるかな。奥に砂雲がいるねってくらいかわいいな。もうトカゲたちがかわいい後ろ姿、こんな感じ。あとはここにストーンハニワだったかな、名前。私有の時にもあったけど、これがあって、このサボテンみたいなやつとかも取れるのかな、ちょっとよくわかんないけど、こういうのも取れたら面白そう。これはなんか取れたはずねって感じ。いや、早くラクダに乗りたいな。めっちゃこの馬より好きかもしれない。この感じかわいらしい。早く乗りたいな。サメに乗って泳ぎたいね。みんなサメに乗って泳ぎたいね。サメに乗って泳ぎたいも書いとくか書いとこ。サメに乗って泳ぎたい。いいね。カメも。ほい。じゃあ次行きましょうか。次はこれか。これでも結構最近だね。もう終わりになりそう。あ、ラクダのやつテキスト読んでなかったね。いい飛びっぷり、どこで覚えてきたんだラクダくんっていうのと、よくやった私の信頼できる馬よ。ラクダが砂丘に適しているだけではなく、大胆なジャンプにも適しているとは誰が知っていたでしょうっていうやつね。全然違うよね。いや、いいな。ラクダもいっぱい飛べるんだで。よし、じゃあ次。これはね、このまま読んじゃおうか。羊が1匹、羊が2匹、まだ眠れそうにありません
もうやばい、もう寝たら終わりだよねこの HP っていうのと、海外版は羊が1匹、羊が2匹、そしてなぜ今は眠るのが良くないのかという理由が次々と押し寄せてきますっていうねこれも海外版が好き。すごい、なんで寝たらいけないのかっていう理由が押し寄せてきてるからね逃げなきゃ。ベイベイしてました。ハニワストーンって FLO、 あ、どうなんだろう。 FLO にありました？ハニワストーン。さっきのこれね、ちょっと見づらいけど、これ2024年の私有映像とか見るともうちょっと分かりやすい見た目のやつがどっかしかにあると思うんですけど、あったのかな。ゴールデンメインは光属性ね。このさ、ここのアイコンがそうなのかな。今までなんか野菜のボスとかはさ、普通に葉っぱみたいな、白菜みたいな見た目のアイコンだったけど、これ光属性のアイコンってことかなね。これはオンラインの時に実装された子なんですよね多分。メイはね普通にいたと思うけど、ハニワさんはオンライン。ありがとうございます。オンラインの要素なんだ。なるほどなるほど。新しいやつかと思ってた。永遠の眠りにつかされそうそうなんでさ、いつもね来てくださるファンタジーライフの好きな方もさ、まあなんでこんないつも死にそうなんでしょうねみたいなことをポストされてて、すごい笑っちゃったんだけどこの前主人公よく死にかけてるよねあ、じゅんさんこんばんはいらっしゃい。闇属性で弱点をつかせろね。これさ、闇属性やっぱ使えるようになってほしいよね。これは戦うの苦戦しそう。いいな。これ何の素材が取れるんだろう。やっぱ角とかかな。角と毛とかな。気になる。出た、危ない画像ね、もう死にかけのね、死にかけの画像が。このなんかさ、アイコンも結構いろんなさ種類のやつがあってさ、どういう住み分けなんだろうね。このアイコンもマップ上だとこれだけど、こうやって見た時はこの金の王冠マークとこの太陽みたいな光属性のやつだし、これはねなんか敵に見つかってますよアイコンだからまた別だと思うんだけど、結構なんかいろんな種類のやつがあって覚えるのちょっとしばらく大変そうだなとはちょっと思っている。こんなに群れで来るのかね。これさミニマップで見ると1234567匹いるからね。こんなもうなんか赤の点滅した体力でやったらワンパンで死んじゃうねまた高台にて逃げなきゃゴールデンベイに乗ってみたい。ねえ、ゴールデンベイに乗ってさ、ベイのなんか群れ突っ切りたいよねどうなんだろう。どれくらい乗れるようになるのかな、ちょっと気になりますよね。てかこんから大逆転ってできるんです。どうだろう。私だったら死んでると思うこれはいやー、だってさ、まあ20レベだけどさ、こっちだって18181816、23だからね、もう絶対ワンパンで死んじゃうと思ういやー、こうならないようにみんな気をつけましょうねこんなくらいかな。あとなんか気になることある？この映像、写真でこんなもんかな。ミニマップからもね、ちょっとどのあたりとかはちょっとこのファンタジーライフ通信じゃちょっと読み解けないしね。こんなもんかな。じゃあ次に行きましょうかね。スクショ撮ってる場合じゃない。本当だよねこれさ、レベル5のスタッフさんもなんかよう撮ったなと思いますよもうこの後すぐ死んじゃったんじゃないかなとちょっと思う。で次、これはさっきちょろりと話したけど、これはリンゴ調達のために頭を下げることだって立派な料理人のお仕事ですってやつだね。海外版はね、
真のシェフは完璧なリンゴへの道が必ずしもまっすぐではないことを知っています。時には地元の野生生物に対して敬意を表してお辞儀をすることも必要ですって書いてあるの。地元のヤンキーみたいだよこれね、いやさ、アップルモンキーもさ、このなんか見て、このなんか黒目の少なさかわいいなんか焦点どこにあってんだろうみたいなの好きなんだよな。かわいいだいぶデザインが丸みを帯びてますよね。そのリンクの時とかよりもね。いや、主人公かわいいんだな、これが。金が豪華な宝箱で、銀が木の宝箱かな。どうだったかな。後で動画見返してみようかな。金は確実にね、金の箱なんだけど銀がどうだったかちょっと若干覚えてないな。リンゴリラーって言われてる。いや、じゃあやっぱみんなさっき言ってたけど、まあさっきのね、このベイの集団のボスみたいな、ゴールデンベイみたいなののアップルモンキー版はリンゴリラねリンゴリラかな。アップルゴリラかリンゴリラで出てきていただこう。実装されたらちょっとおもろいな、本当に。みんなの予想が当たるかもしれない。これかわいいですよね、青みさん。めっちゃ可愛いのもなんかさ、よくわかんない葉っぱついてるしさ可愛い。そしてね、尻尾がちょこんとしてるのも可愛い。ちょっとね、後ろから早く拝みたいですね。後ろ姿絶対可愛いと思う。で、さっきも言ったけど、そのオンラインの時にアップルモンキーのなりきりセットが、なりきり装備があるんだよね。それも可愛かったから、ちょっとね、ファンタジーライフ愛でも実装してくれたら嬉しいなと思って、ちょっと今日のお昼見てました、その画像を。めっちゃ可愛い。ここのモコモコ具合とかがすごい良いよねリンゴほっぺだし可愛い。で、さっきもみんな大輔さんかなが言ってたけど、リンゴの木にもちゃんとねレベルがあって、これどうなんだろうね。今まではさ、普通にボタンを押して木を揺すったら落ちてくるみたいな感じだったけど、このリンゴの木はどういう扱いになるんだろう。このレベル、農家さんでどうこうするとかそういう感じなのかな。ちょっとそこら辺気になりますよね。かな。あとはなんかこの後ろのなんか段々になってるとこ、なんかちょっと気になる。この先どうなってるんだろうね。なんか高台とかになってるのかな。もうちょっと可愛いマップが、なんかいろんな形状があるなとはちょっと思った。おけつもリンゴの可能性ある。どうだったっけな。リンクで後ろ姿見れるけどあんまり覚えてないんだ。ちょっとね、後ろ姿お尻がリンゴになってたら可愛いよね。どうだったっけな。ちょっと後で見てみようこんな時間にチョコ1個を食べてもいいですよ。1個くらい。チロルチョコくらいだったらいいんじゃない？木ってレベルつくものなの？そうなんですよ。なんか木こりできる木とかはレベルというかあるんですけど、 HP がねあったんだけど、リンゴは今まで普通になんか木揺すったらポロポロって落ちてくる感じだったんですよね。それがレベルがついてるからどうなるんだろうなとはちょっと思ってる。結構ね18レベルって高いよね。謎。ここも気になる。これ料理人の子さん結構洋服なんかラフだね上なんかタンクトップみたいな感じじゃない？これすごいラフな格好してるよーし、じゃあ次行きましょうか。これは昨日のやつだね。これ、いやこれもめっちゃ可愛い。リンクにあんまりない感じの服装だったよね。これはね、猫と一緒に黄昏る夜、なんかロマンチックっていうのと、海外版は静かな夜空の下で猫と一緒にただ座っている。言葉は必要ありません。ただその瞬間だけですっていうね、おしゃれな感じのテキストなんですよ。いいね。人参とか畑の作物にもレベルがあったし、使う食材のレベルの平均で料理のレベルになるとかね、そういうあれなんかもしれないね。なんかクオリティとかに関わってくるとかさ
いろいろ料理人がねちょっとねちょっと不明なとこあるよね。料理人というか農家さんというか、レベルで分けられるとしたら、カバンの収納はどうなるんだろう。それ気になるポイント。確かにここに書いとこう。なんて書いたらいいかな。収納時レベル違いのアイテムはどう格納されるのか。一応なんかヘンテコパッドの中見た時かな、なんか割と収納数は確保されてそうな感じだったけど、果たして足りるのか否か気になるな。怖いよね。絶対足りなくなると思う、収納が。でだ猫めちゃくちゃ可愛いですこれね。でもさ、でもなんかこれ昨日なんかメイジーさんのとこでもお話しされてたけど、ちょっとリアルめなんだよねちょっとリアルな猫ちゃんなんだよね。他のなんかワンちゃんとかがどういう見た目で来るのかによるな。でこのなんかシルエットは可愛いよねシルエットは可愛いと思う、とてもで、あとなんだろう、このお洋服はリンクではなかったやつだよねこんな感じのはなかったと思う。ここ多分お星様のブローチみたいなのがついてるのかな。ここ多分星っぽい感じだと思うんだけど、これとね、これワンピース的な装備なのかな。セパレートしてるかなここで。これは魔法使い用のお洋服かな。すごい可愛い感じ。喉ね相変わらずダメですね。ごめんね、まだちょっと咳込みがねすごい。定期的にね水分取らないと良くないみたい。鳥とね犬も見たいね。で早くさ、私はちょっとどちらかというと飼ってるからとはいえなんか犬派に偏りがちなんですけど、犬も見たいし、トリップはさ、トリップはもうなんかトリップじゃんトリップはもうトリップじゃんって意味わかんないかも。もうこの生き物じゃない、このキャラクターじゃない。別の鳥が見たいよね。どんな感じなんだろう、超気になる。服のデザインよこれいいですよね。これさかわいいんだよ。髪の毛の色とかに合わせて染色したのかなってちょっとね私も感じた。元はこんな色じゃないんじゃないかみたいなねお話ししてたんですけど、メイジーさんたち昨日ね、どこまでこう色変えられるんだろうね。2色くらい変えられんかな。ここのベースは白とか黒とか茶色とかなんかで、こっちはピンクとか、どういう感じでカラーリングできるのかとかもねちょっと気になるよね。えい、あ、シロさんおはこんばんちは。どうも昨日夜遅くまで付き合ってくれてありがとういや大丈夫ですか、ちゃんとあなた大丈夫でしたか。お酒飲んでスカンと寝ましたか。今起きたのかな。こんばんは。カードキャプターさくらみたい。あ、確かになんかお星様モチーフだしね。これでさ、なんかなんだろう、星とか月とかの杖とか持ってたらめっちゃ可愛いかも。でさ、このなんか猫耳ね、猫ちゃんがいるから多分猫耳なんだと思うんだけど、これにさらにさ帽子とか合わせたらめちゃめちゃ可愛いと思う。わ、ちょっといいね。カードキャプターさくら懐かしいで、なんか読み飛ばしてるのないかな、大丈夫かな。このザ・ピンクって感じが可愛すぎるね。なかなかさ私ちょっとピンクをなんかこういうキャラクターとかでも身にまとうことにちょっと若干抵抗があるんだけど、可愛い。これは着せてみたいかもしれない。でもさ、なおかつこの肌が若干褐色寄りなのがまた良いよね。可愛い。
いいなぁ、楽しみ。でこれがさ、このアイコンがね気になるよねこれこれさ、絶対みんなからのお願いだと思うんだけど、どう思います？これリンクのみんなからのお願いのアイコンのなんか人間が3人くらいこう重なってるアイコンなんだけど、そのアイコンのさ、人間のデフォルメ感にめっちゃ似てるの。だからこれ多分みんなからのお願いだと思ってるんですけどこれねでミニマップで見ると、でもこの点々点マークなんだよね。これが多分こんな感じでね、そうみんなからのお願いだと思っているなんだかなアイコンなんだかなアイコンいいね。CC 桜ハテナじゃないのよ。釣り人がランダムウォークでここに来たりするのかな。それともお昼に配置されてるのか。ここさ、ここ多分カメラの角度違うけど、私有で映ってたシーンだと思うんだよね。なんかここら辺に漁師さんがいて NPC ので、こっち側に広場みたいなのがあった辺りだと思うんだけど、どうだろうね。普通のアイザックさんとかね、その2023年の私有の時とかはここら辺にね、なんかお祭りの準備をするのに釣り手伝ってくれよみたいな感じでここら辺にいたんだよ確か。どうだろう。でも今ここにいないっぽいからね、アイコン見てもいないし、ランダムウォークでいるかもしれないね。私有の時はさ、ちょろ疲れるとね、みんなアイザックさんどこどこってなるから、多分ここ固定だったと思うんだけど、ゲーム版だとなんかちょろちょろ動いてて、この近辺によく頻繁にいるみたいなランダムウォークしてるかもしれないね。それだと嬉しいゆうねからの今来ました。なんてこった、もう11時ですよ。大丈夫、昼夜逆転しないこの白猫肉球体のささみだったりしない？かなー、どうだろう。でもなんか肉球体またいるのかな、ちょっと気になりますね。ありえるかも。そういうなんかペットというかさ、動物ちゃんたちの組合じゃないけどグループみたいなの今回も存在してたら嬉しいな。そうだね、そうだね。確かに気にはなる。ペットのことちょっとまた見た目違いのかなとかも気になるね。生きねば発売日までキングさん生きよう。あと3ヶ月くらいだから生きよう。大丈夫だよ。夜になったから移動したのかもね。夜になったらなんか結構みんなお家の中に行ったりとかしてますもんね。どうする？これから夜釣りに行くんだみたいな感じでこの辺とかにいたりとかしたら面白いかもこんな感じかな。このお魚もなんか実際に釣れるやつとかだといいな。これ多分見た目何の魚とかないかもしれないけどネームのだったら名前表示とかされそうだけど、会話の吹き出し出てるのかな。そうかもしれないね。これが消えたらなんかここら辺になんか名前が出てるかもしれないねどうなんだろうな。でもね、この吹き出しアイコンなんか何種類かあって、どうだったっけな。あんまり比較してないんだよな。名前ついてる子とかだとなんかまた別の色のアイコンだったような気もしなくはないし、ちょっとここなんとも言えないな。不確定とかちょっとまた後で調べてみるね。っていうくらいでしょうか。めっちゃ長々と喋っちゃったけど全然なんか深掘りとかもあんまりできなかったけど、ファンタジーライフ通信の画像に関してはこんな感じでしょうかね。すいません、結構駆け足になっちゃって、いかんせん18回分だからだいぶざっくりしたあれになっちゃったな。こんな感じですかね。もうちょっと深掘りしたかったけど、それはまたおいおいって感じかなね。あとなんか見せられるものあるかな。このプレイ画像のところはね、これかな。これだ。あれこれか。ちょっとね。ここだ。
これなんか X にまとめたやつかな。その2024年の私有版の時の画面をもとにどういうアイコンなのかなみたいなのを検証したやつだったんだけど、まあでもこれはあんまりファンタジーライフ通信というよりかは私有映像を見て考えたことみたいなあれだから、まあ、なんか当時のポストをまた見ていただければと思うなんかこの時はね、魔法使いを使って私有してて、なんかね、どういうあれだったっけ、どういう説明をしてたんだっけな。こっちは王国兵士使ってた時なんだけど、まあ上から6本武器をしまうライフごとの特殊アクションが多分 R に割り当てられてて、で強攻撃と通常とかのこの攻撃とかチャージ技とかは Y ボタンだねみたいな話をしてて、魔法使いになった時にここのライフごとの特殊アクションの R のコマンド部分のボタンが押したらこうやってバンって出てきて、なんか多分ここなんかなんだろう、この違いが分かんないまま戦ってたんですけど当時そうこんな感じでなんか魔法の種類が選べて決定したらその魔法を繰り出してるみたいな感じだったんだよね。魔法使いの時はこのなんか青い光ってる人のアイコンだったんだけど、王国兵士の時はこうね立って構えるアイコンになってたから、ライフごとの特殊アクションが R に割り当てられてんのかなってちょっと思ってた感じっていうのを今一応持ってきといた。そう女だな。でなんかね、私有の時のとファンタジーライフ通信で映ってたやつが若干変わってて、それでなんか検証画像を作ったんだよね。このテンション技に関するものがあったんだけど、ファンタジーライフ通信ではそれがなくなってたなとか、ちょっとアイコンの配置がUI が変わってるねとかそういう話をしてた画像だな。FL 通信の更新本当に楽しみね。週4は贅沢ですよ。いやほんと申し訳ない、咳めっちゃ出ててごめんねやっぱ喋り出すとねダメですね。早く良くなってほしいと思ってる自分でもこんな感じかな。魔法使いの長押しのやつはこんな感じのマジックアーツっていうチャージ技が出せてでテンションゲージが溜まりきるとこのスタードロップっていう上から星がバババババって落ちてくるテンションゲージ技が発動できるよみたいなあれだったんだよね。そうここら辺の表記も製品版でどうなってるのかなーっていうのはちょっと気になるよね。これはねこれさっきの猫ちゃんたちが映ってたとこじゃない？これはね2023年の使用させていただいた時の画面なんだけど、2年前かなんだけど、そのお祭りパンエリアを作りましょうねみたいな体験版の時のマップだね。これさっきの猫ちゃんのとこだね。これだね、ここだね、これを回転させるとここだね、多分こんな感じこのマップはちゃんと製品版でも生きてるねって感じで、ここかなってなってるのが夏ココトカゲに追いやられて死にかけてる時の場所だったはず。ここがさっきのマップの位置かなみたいなのを考察してただけの画像だね。そう今頃セロ審査やってるのかな。どうなんだろう、セロ審査って何ヶ月前でしたっけ。もうちょっ
と早くなきゃいけなくなかったでしたっけ？あんまりわかんないけど可能画像超わかりやすくてめちゃ良い。ありがとうございますこういう画像を作るのは好きなんだけど、なかなか手が遅くて申し訳ないそうそう、こんなん作ってたな、懐かしい。でもどこ行ったかなね、懐かしい。ゲームショーがもはや懐かしいよ、ちょっとパエリア、お腹空いてきた。お腹減ってきたね。いや、今日ちょっとご飯ちょっと少なめだったからもうお腹減ってきた。自分のコロナ明けのひどい咳は市販の咳止め飲んだら、マジでちょっと薬買ってこよう。お祭りユエリアも見たいなんかPV みたいに踊ってるかな。めっちゃ可愛いと思う。はちこさん、亜鉛も風邪にいいみたい。あ、本当に亜鉛のさ、サプリメントだったらお家にあるから、ちょっとじゃあ配信終わったら飲もう。ありがとういやもうほんと申し訳ないと思ってる。今日なんか初見の方もいっぱいいるのにさ、こんな咳ゲホゲホしててじゃあちょっと残りまだ続くまだ続くんかいって感じだけど、たまげもの見るか。えい、たまげものはもう4回更新されてて、最初がこのラウラちゃんのおてんばキャップで、次がアイザックさんで、その次がなんか突然オンラインの方にキャラが映ってね、白根さんとクラスさんがバンバンってきた感じだね。もうこの2人のことも全くわからないから、今私ファンタジーライフオンラインをやっていた人たちの会話を見てすごい楽しんでますねこの子たちはなんかオンラインの最初の方からいた子たちなんですかね。どうなんでしょう。はーい、ぬこさんお疲れ様でした。無理しないでね。ありがとう。早く直します。ありがとうございます。ゆっくり休んでください。どうなんだろうね。いつ頃からいる子たちなんだろう。めっちゃ気になる。で、なんかね、海外版の画像も用意しとけばよかったな。海外版ね、今手元にはあるんだけど、読めるか不安。海外版のラウラちゃんのおてんばキャップはフリースプリッテッドキャップって書いてある。これがおてんばという意味合いなのかとかはちょっとわからん申し訳ない。フリースプリッテッドキャップって書いてある。で、アイザックさんがなんて書いたんだろう。読めない。アンゲラズフット読めない。これは海外版の公式 X 見てほしい。ちょっともうダメ、英語読めん恥だわ。恥だよ。でねは白根さんはわかんない。もう私のこの変なあれを、スリーピーピローです。これは読めるそのままだった。で、クラウスさんのダンディーバットハットはなんて書いてあったかな。ダンディーバットハット、こっちはわかりやすい。この2人は優秀、わかりやすいぞアングラーって読むの？どういうこと？オンラインの最初からいた星5キャラですか、お二人とも。なるほど。じゃあもう最初の頃からやってた人にはめちゃめちゃ馴染みのあるキャラクターなんですね。いや、なるほどね。いや、私たまげものカタログはさ、もうすでに PV とかに出てるキャラたちがなんかちょこちょこっと出てくるのかなって思ってたんですよ。最初ラウラちゃんから始まってアイザックさんも来たから、PV に載ってる子たちから順々にこう紹介していくのかなって思ってたら、なんか突然 PV 出てきてないお二人がバンバンって出てきて、えってそっから出ていくんですかみたいな感じになってちょっとびっくりしたから、でも来週からのたまげものカタログの予想がつかんと思ってる。で一応ね、これ頑張って作ったから乗っけとくんですけど、これね、今のところ私が確認してるだけだから、これが全部なのかとかわかんないけど、1月25日時点で PV とかそのたまげものカタログとかに出てきてるキャラクターの一覧かな。
でこの星マークと丸マークはたまげものの姿も出てるよ、で人の姿でも PV に映ってるよみたいな感じの振り分けです。ざっくりこんな感じで、エドワードさんは多分たまげものにはならないんじゃないかなと思ったからこう一応バツバツって感じにはしてる。これバツ丸だね、後で直しとこうでチャカードさんは多分かぼちゃ畑にいたなんかかぼちゃがたまげものの姿だと思う。あとファングさんもオンラインの子だよね。オンラインの子でファングさんは2024年のゲームショーで遊べたマップのなんかね砂漠地帯の上の方にバーって登っていくと狼のたまげものがいて、多分それなんじゃないかなっていうのを見てた。であとこのテルハちゃんはこれもゲームショーのね私有でいた子なんだけど多分鯉のぼりの形のたまげものだったからこのテルハなんじゃないかなみたいなことをいろんな人がおっしゃってたので一応こんな感じで書いてはいる。居眠りドラゴンと同じ名前ドラゴンの系譜だというのかどうなんだろうねこんな元々のファンからしたらたまらない更新ですよね。そうだよね。でさたまげものっていうのが多分その1000年時間がなんて言ったらいいんだろう、1000年前の子たちじゃなくてその主人公たちの時代の子たちって言ったらいいのかながたまげものになってるみたいな感じだから、新キャラってたまげものになるのかなとかもちょっとわかんないんだよねだからたまげものカタログで出てくるのは結構既存のキャラクターがメインになると思うからね、これからどんな子出てくるのかなとかめっちゃ楽しみだよね。1周目はリンクとオンライン両方、2周目はオンラインから3週目はオンラインには出なかったリンクキャラからかもしれない。なるほど、そっか、そういうパターンあるね。確かに1周目確かにラウラちゃんとアイザックさんでリンクキャラで、2周目はオンラインからのお二人だったもんね。そりゃあるかも。そういう更新パターンかもうこれで3週目が全然違うパターンで出してきたらもう分かりませんみたいな、お出しされたものを楽しもうねアングラだったかたまげものにされたキャラたちがのほほんとしているというか、あまり苦しんでなさそうでよかった。確かにね、なんかさみんななんだもう寝るの今のうちに寝とこうみたいな感じ私本当にキャラクターの感じがわかんないんですけど、なんかすごい寝るのが好きっていうのは分かったこっちのカラウスさんはどういう子なの？すごいなんか自信家さんなのかな？自信たっぷりのデザイナーさんかな？裁縫師さんって感じかな。このなんかコウモリっぽい形のたまげものがオンラインの時代のイベントの装備アイテムかなんかだったみたいなのはちょっと教えてもらった。そういうところから引っ張ってくるんだなーってちょっと思って、やってた人からしたらたまらないだろうね。たまげものにされたキャラたちがのほほんとしている。確かにそうなんだよ。めっちゃなんかさ楽しんでるよね、このセリフからしてもさ。我ながら美しいデザインだとか言ってさ、もうたまげものの姿楽しんでるのいいよね。クラスは小安さん。そうなんですよ。なんか調べたの。そしたらさ、小安さんでびっくりしちゃった。もうだから完全になんかこのセリフが小安さんのボイスで脳内再生余裕でしたね。白根さんは声優さん誰なんだろう。あんまりオンラインで声ついてっていうのでさ、声優さんがまだ一致してないんだよね、自分の中で。ラウラちゃんとかも。アイザックさんは？アイザックさんって声ついてた？オンライン。もう気になるね。あとでこの内定キャラのとこにでも書くとこないな。声優さんもちょっとまとめとこうかな。
このなんか雑誌で掲載されて初出だったルーザさんのたまげものの姿とかもいつ出るんだろうな。これもちょっと気になっている謎。あとこのこのねこの私唯一分かってないのがゲームショーのね24年のゲームショーの私有にちらっと映ってたかかしのたまげものの子がいるんだけど、この子だけ全然どの子なのかとかが分かんなくて、これなんか想像できてる人います？予想この子じゃないみたいな。あ、石川さん、石川海人さん、めちゃめちゃ豪華。あ、でも今配給の飛びおの声でしか。あ、でもなんかもうちょっと落ち着いた雰囲気かな。後でちょっと聞いてみよう。ありがとうね、むこさん。あ、石川さん、お疲れ様でした。ゆっくりお休みしてくださいな。アイザックはオンラインでは声なかった。あ、そう、モニカちゃんもね、そう、喋ったみたいな感じになってたもんね。私有の映像とか見てる人たちが。いや、お休みって言った、石川さん。おやすみなさい。ファンタジーライフ本家に逆輸入ということで、どう FLO キャラが馴染むのか楽しみ。そうだね、そうだね。なんか私世界観とかストーリーとかもあんまりよく分かってないから、どういう風に絡んでくるのかなとかちょっとね読めない。そこら辺も楽しみにしたいと思っている。というか FLO のキャラたちってみんな声優さん豪華すぎますよね。そうなんだよ。なんかね、ちょこちょこどのキャラがどの声優さんかみたいな一致してないんだけど、この人もあの人もいるみたいな。びっくりした。いや、豪華すぎる。もうなんか当たり前のようにいるカジさんとかね。石川さん声優さんされてたんですね。違う、石川海人さんであって石川さんじゃない。ごめん、そっちか。私有で意外と喋るオブジェクトがあったらしいね。パンプキンとかも、そう、パンプキンはね喋りかけたと思う。かかしの子に喋りかけたかちょっと覚えてないな。後で自分で見返してみよう。ワンワンすまん、もんちゃんが大騒ぎしてる。ごめんね。いや、どうだったんだろう、かかしの子って言ってみんなわかるかな。なんかね、チラッとしか映ってないんだよな、私の映像にも。いや、もんちゃんすまない。ちょっとうるさくてごめんね。うちのワンコが騒いでてごめんね。でもこんな感じかな。ここはこれからね、ちょっと内定キャラクターがたまげものカタログとかで分かってきたらまたちょこちょこ足していこうと思う。多分これで全部だと思うんだよね。もしなんか後でこれ見てこの子いないんだけどみたいなのあったらちょっとまた教えてほしいです。助かります。そうしていただけると。で、ここのね、なんか確定オアキャラ不明みたいな枠に入ってるのは、なんかキャラクターとしてちゃんとなんか 3D の映像で出てきてるわけじゃなくて、エリックとかフェリアさんとかは肖像画で出てきてるよみたいな。ピーノとねレルナもキビ中に絵でなんかチマッと映ってるくらいで、映像では出てきてないからちょっと確定みたいな感じの扱いにしてて、キャラ不明はほんとこのかかしの子だけって感じですかね。これ分かるといいなって思っている。こんな感じかな。もうちょっとざっくり振り返りになっちゃったから今回掘り下げとか全然してないんですけど、来週からはね、また毎週土曜日とかに今週のファンタジーライフ通信どうだったとか、たまげものカタログこうだったねとかをまとめて話す配信はしようかなと思っているので、またよかったら覗きに来てくださいな。元人間であるたまげものとただ喋るオブジェクトの2種類があるみたいな。そういうこと？かかしそういうことなのかな。ちょっと怖い。いや本当にわかんないんだよ。なんなんだろう、あの子。料理人とかで思い当たる節ないですかね。ちょっとね、謎。
謎のままずっと残してあるこれはよし、まあこんなところでしょうか。すごい長く配信しちゃった。2時間半くらいかなあとなんか言い残していることとかありますか？こんなん気になりますけどもみたいな。てかいつか FL 通信かどこかでエドワードさんの紹介をしてほしいって思ってます。メインキャラのはずなのに何も情報がない、メインキャラだから何も言えないみたいな可能性もなきにしもあらず、あんま喋りすぎないようにしているのかもしれないと思うよ。そこは本編で楽しんでる的な要素なのかな。どうだろうか。いやでもさ、正直オンラインのキャラわかんないとかさ、リンクのキャラ、でもリンクのキャラわかんないは少ないかな。オンラインにいたりしてるもんね。アイザックさんとかモニカちゃんとか。オンラインで初めて登場したキャラクターのことをなんかわかるような何かがこうゲームの発売前かゲームの中でね、ちゃんとどういう子だよみたいなのがわかる何かがあるといいよね。ストーリーでこう映像として残んなくてもなんかこうキャラクター図鑑みたいなのがあって、そこになんかいろいろ書いてあるとかでも構わないからさ、ちょっとねまだキャラクターオンライン登場のキャラクターに関してはちょっとまだね愛着がちょっとまだ薄いというかね、そういう人結構多いと思うから、ちょっとねなんか紹介は紹介はあったらいいなと思うよね。ね、そうだよね。なんかメインキャラ張ってるからこそ何も言えないエドワードさんみたいなのありそう。かかし料理人なのかな、どうなんだろうね。もう思い当たんないですよね。そう新規の農家キャラが玉毛物になっている可能性はってそうちょっと思ったんですけど、なんか玉毛物っていう存在の定義がなんか確かあって、ちょっと待ってね。ファンタジーライフいやほんと申し訳ない席ちょっと待ってね、公式サイト見てこいよ。どこだっけな。どうなんだろうね。その1000年前の島には玉毛物という不思議な置物があります。まるで人の魂が乗り移ったような置物で、実は本当に人の姿だったとか、彼らを救えるかはあなたの腕にかかっていますっていうのがホームページに公式サイトに載ってる文章なんだけど、1000年前の時代に生きてる人たちが、レムちゃんとかね、あの時代に生きてる人たちが玉毛物になる可能性がなんかこれだけだとあんま読み解けないじゃあ読み解けないんだよね。そこへんどうなんだろうね。で、なんかねどっかね、ちょっと待って、私のブックマークを遡ろう。ちょっと待ってね。なんかどっかでそれについて話したような気がどっかでそれについて話したような気がする。ちょっと待って。どこで喋ったんだっけな。でもそこには触れてないのかな。なんかね、2023年のゲームショーで配られてたレベル5さんの25周年記念冊子がねあるんだけど、それの中のファンタジーライフ愛について話してる記事の中になんて書いてあったかな。こうやって書いてあったんでね。現代島の大穴の謎を解き明かすためにたくさんの人手が必要。1000年前から玉毛物になった人たちを集めてきて、家やギルドを作りながら大穴探索をしようみたいな感じで書いてあって、だから玉毛物から人間に戻った人たちは基本的に現代の1000年後の世界
で生活することになると思うんだけど、そうなると1000年前の時代の人たちが1000年後の世界にワープしてくるっていうのがありなのかないのかによっては、そのなんかかかしの子が新しいまあなんだろう、デグダさんとかの時代に生きてたけど、実は農家っていうライフがあって、のみーさんっていうライフがあって生きてたよ、新キャラたまげものみたいな形になるのかどうなのかはちょっと謎だよねっていう、ちょっとうまいこと説明できないけど、1000年前に生きてる人たちのレムちゃんたちみたいなキャラたちがたまげものになる可能性は低そうって個人的には思ってるから、まるっといきなり新キャラがたまげものになっているのだろうか否かはちょっとゲームやってみないと分かんないなーってちょっと思ってるどうだろう、なんか今ので伝わったかな。ごめん、説明が下手っぴで。攻略本とかに初登場がいつか書いてあるみたいな、そういうのがなんかこうキャラクターの紹介ページとかもしゲーム内にあるんだとしたら、そこにね初出初登場何々みたいなの書いてあるといいよね。たまげものにされているのが過去作のキャラだけとは限らない。そうだからまだそこがちょっとさ分かんないところだからさね、実際にゲームを遊んでみないと今の感じだとなんか考察のなんか想像の域を出ないからさ、なんか他にこうじゃないみたいなバチッとさなんかこうじゃないって言える資料があればぜひ教えてほしい。まさかベジットさんかカンツリさんなんてことはどうかな。ちょっと待って、なんかどれくらいのキャラクターたちがさたまげものになるのかとかもちょっと気になるよね。その辺のなんかもうみんなからのお願いをちょっと出してくれるようなね NPC ちゃんたちもたまげものになる可能性があるのだとしたらありえるかもは、それはちょっと嬉しいね。そうベジットさんとカンツリはなんか今ちょうどさ前回のファンタジーライフリンクの配信してた時にめっちゃ話しかけてたからねえ、あるかな、その可能性もあるかもしれないな。その線から言ってじゃあリンクとかを歩き回ってたらちょっとなんかかかしちゃんの見た目っぽいのが見つかるかもしれないね。ちょっと探索してみよう今度。ちょっとそれっぽい子がいたら今度教えてね、ぜひぜひ。ハーベスさんあります。ちょっとその線でちょっと攻めてってみよう今度。いいねハーベスさんどうだっけ、見た目ハーベスさんの見た目どうだっけ。いやでもパッと検索で出てこないんだよな、ハーベスさんとかになっちゃうと。もうリンクを開かないといけないね。今度さゲームを開きながらそういう考察会してみようかね。今日はちょっと配信画面変えちゃったからパッと開けないんだけど、ありだね、今度やってみよう。うわー、いい情報を得た、ありがとうエプシロンさん。いやおもろ。いやこういう話をねしながらワイワイやってたら4月なんてあっという間に来るだろうな。よし今日なんかあんまり見れんかったけど、ちょっとね次回とかねまたマップ拡大してこうねああだこうだやってみよう。さっきの謎のアイコンってこれかな。なんか見た目ちょっとちょっと似てるよね。ごめんね。このなんかちょっともうドットみたいな感じであれだけど、これからのどの FL 通信の画像だったかな。ちょっと待ってね。どれじゃこれなんかぽくない？これじゃない？このなんかここの形とこの真ん中の目玉みたいな似てるよねちょっと。これかな。戻しちゃった。
これっぽいよね、形状的に。これが何なのかもちょっとよく分かってないな。開放するとマップが広がりそう。そうだね。なんかやっぱさ、最初は全部行けるとかじゃなくてさ、ちょっとずつエリア開放してほしいよね。オープンワールドとはいえ、なんかこの辺の何かお願い事とかメインストーリーが進んでクリアし終わったらこっちがバーンと開くみたいな、そういうなんかちまちま感がいいな。多分スノーちゃんがいたのとかこの辺なんじゃない？このちょっと緑が濃いところとかね。今度はこういうの見ながらね、いろいろ検証する回もちょっとやってみようね。あんまりこういうのやってこなかったけど週1くらいだったらできそう、なんとかなりそう。ぜひぜひちょっとまた喋りましょう。よし、こんな感じですかね。今日はちょっと長丁場になってしまいましたが、お付き合いくださりありがとうございます。よく見つけてくるないやでもほんと好きな人ってさ、こういうのパッパッとさ見つけてきて、ここってこうなんじゃないですかとかさ、めっちゃやるからさ、私なんてまだまだですよ、全然。いやだからオンラインの知識とかあったらもっとねサクサクっと出てくると思うんだけど、みんなさすごいさ、すぐもう白根さんとかさ、クラウスさんが出た時とかさ、すぐになんかこれってこうですとかさ、当時のクラウスさんこうでしたとかをさパーッと画像を出してきたりとかするから、いやみんなよく整理してるなと思って、ちゃんと保管状態がいいって言ったらよくない、なんか違うな、整理整頓がちゃんとできててすごいで、パッと出せるっていうさ、私もちょっと見習おうと思いましたみたいなのよく見たら結構そう結構ね、点々とね、このマップ見てるとこことかもうちょっと拡大しようか。ほら結構あるんでね、これワープポイントっぽいかなーってちょっと思ってるんだけど、結構いろんなとこにね立ってるんでね、ほらこれめっちゃ気になるよね。多分ワープポイントじゃないかな。ここに骨ドラゴンが止まったりとか、それかダンジョン系とかね。まあどっちでも多分ワープはできそうだよねと思っている。土曜日までファンタジーライフの話があるということは、週5でファンタジーライフ日和。そうだから火曜日から金曜日は公式の情報を楽しんでもらってね。で土曜日はさ、みんなでどうだったこうだったとかさ、これってこうじゃないとかをさ、いろいろ話す楽しい回にしていけたらなと思っているので、ちょっとねまた来週やるのでぜひぜひ来てくださいなね。金曜日までの情報を頑張って土曜日中にまとめて、今回みたいな感じでね、こう綺麗にすぐパパパッと切り替えられるように作業を進めておくので、そうね、ぜひぜひちょっと土曜日で、金曜日とかにできたらいいんですけど、土曜日までちょっと待ってもらえればと思います。どうですかね、今日ちょっとそろそろ終わろうと思うんだけど、今日の画面見やすかったですか？ちょっと結構チラチラ変なの映っちゃったりとかしてたらあれなんだけど、なんか見づらいとことかなかったかな。マップはサソリのモチーフですか？マップこれね、ドラゴンの形全体バカでっかな大陸自体はこれドラゴンの頭、これは羽、これは尻尾、この辺はあんよみたいな感じだね。あ、ポテチさんこんばんは、いらっしゃいませ。今日はなんか考察というか作品の情報を見ながらいろいろ話す会してました。こんばんは。回復ができるワープポイント単位と回復ができないワープポイント小があったりとか、そういう回復系かな、そういうのもありかな。ちょっと別の作品であれなんだけど、原神みたいなね、あるよね、そういうワープポイント。やばい、なんか英語の人が来た。全然わかんないけど、なんて言ってんだろう。I'm so excited for でもファンタジーライフの話してる。 Thank you。 なんて言ってるのかわかんない、ごめんはい、We can play together。 一緒にプレイしましょうねって言ってる。 Thank you。 わかんないけどごめん。 Thank you だけ言っとこう。
ありがとう。ドラゴン見えた？そう、ドラゴンだよ。そう、ドラゴンに見えた？これがなんかちょっとサソリっぽいのか。あ、これがちょっとサソリの尻尾っぽく見えたのかな。確かに言われてみれば。Thank you。カーソルが大きいと指してるところが分かりやすくて便利かも。確かに。すごい初歩的なこと聞いていいですか？カーソルの大きさって変えられるの？ちょっと詳しくなくて、システム的なあれそれ。マウスの大きさって変えられるの？マジで？あ、でもなんかさ、マウスのこの矢印をなんか好きなさ、アイコンとかに変えてる人いるよね。あ、いや、変えられるんだ。もうちょっとじゃあ大きいのにしてみるよ。ちょっと後で調べてみるね。つくみさん、僕パソコンわかんない。ねえ、言い出した人。あ、でも Windows のマウス設定できる。ありがとう、シロさん。じゃあなんか変えとくね。確かにちょっとちっちゃいかもなと思ってた。だってさ、あれ誰だっけ、さっきなんか虫かと思ったって言ってそうやった。じゃあもうちょっと大きいのにするね、次。それかカーソル用の画像を作ってそれを動かしてみ、ねえ、トリップとか作ってみるじゃん。トリップのアイコン作ってなんかトリップ動かすか。ちょっとやってみよう、じゃあちょっと待っててね。ちょっと来週に間に合うか分かんないけど、ちょっとトリップ書いてみる。マウスポインターの大きさは変えられる？本当に？オッケー、ありがとう。シロさんもあおみさんも。骨の中骨の中トリップ。だからトリップだったらさ、頭だけでなんかトリップって分かりやすいけどさ、骨ドラゴンまでになっちゃうとちょっとガニャガニャしすぎて見づらいかもしんないから、じゃあトリップにするね。おいしいよ。ありがとう。じゃあ大丈夫そう。ポテさんもありがとう。大きさ変えられる。ダメだ、知らんかったんや。ごめん。友達に無理やり入手してもらって一緒に遊べるようにしてますって言ってます。そうなんだ、ありがとう。なんてそうやって言ってるのか。なるほどね。海外の人たちを楽しみにしてるって。日野社長聞いてるか？日野社長配信は結構な頻度でラジオ感覚で聞いてくれていると言ってたから、日野社長海外の人も楽しみにしてるって言ってます。ちょっと早く発売日出しましょうね。よろしくお願いします。待ってます。ぜひに。もんちゃんでも良さそう感する。このあれね、チャンネルのスタンプのやつね。これでもいいもうちょっと舌出してるやつね。ちょっと考えとくね、じゃあ。よし。ちょっと間に合わなかったらこのもんちゃんかもしれない。間に合ったらトリップで来週はここら辺ちょろちょろ動かしてるかもしれない。よろしくお願いします。じゃあ他になんか見づらいところとかなければ、じゃあ来週もこのスタイルでいこうと思いますが、こうね、内定キャラのとこがちょっとずつ増えてって、で目もまた日付変えて来週の日付にして新しくメモ作って、でファンタジーライフ通信の画像もここに入れといて、新しいのね2つかと玉毛物の画像も2キャラ追加して、今週はこの子とこの子みたいな感じにする。補足の画像もなんかあったら追加しとくねって感じでいこうと思いますので、大枠はこんな感じで良さそうだね。もうあとはちょっと咳どうにかします本当にあれ飲んで咳薬飲みます、ちゃんと。よーし、じゃあこんな感じで今日は良さそうですかね。何か他にお話ししたいことがありますか？なければ終わろうと思います。いや楽しかった。いっぱい喋った。レムコさんお疲れ様でした。今日も来てくれてありがとう。お疲れ様でした。つくよみさんもお疲れ様でした。じゃあ閉めちゃおうかな今日はまた話しましょう。メイジーさんお疲れ様でした。喉お大事にす。いやありがとうございます。ほんと早く治します。もう本当に申し訳ない。咳込みまくっててお聞き苦しいところをこれニコリーズにまた見に来ていただけると幸いです。イプションさんもありがとうございました。それちょっと本当最後まで読めなくてごめんなさい。たくみさんも最後まで来てくれていてくれててありがとうございました。ちょっとポテさんもお疲れ様です。うがいしてから寝る。わかりました。まずお風呂に入ってうがいして寝る。ありがとうあおいさんお疲れ様でした。はい。ボーゼThank you. バイバイ。
めちゃくちゃ活動の説明も分かりやすかったです。喉ありがとうございます。本当に早く治します。では締めます。今日もありがとうございました。また次回の配信でお会いしましょう。おやすみなさーい。